おはようございます。私は12時過ぎでもおはようございますでございます。ズンズンポイポイの喧嘩ラジオ。はいはいはい、あってよかった、はい、俺が言ってる今なんかしらんけど、あっつった言うなよおはようございますぐらいの時やろ。なんかしらんけどあパッて見たら辛い顔して下見てて、別にディッキーズの靴下、はい、ディッキーズの靴下買ったんですよ。それ見てあって思ったいやそういうわけでもないさ、なんかあの喉からなんかしらんけどなんか出そうになってるあっつって草玉から出そうだったんでね。はい、ね、ね、第53回第53回ですはい、今日は、今日もねちょっとね小野君を喜ばせようと思って、はい、俺をハッピーにしてくれる、はい、うん、今日はね読売巨人軍の宮崎キャンプの方からね、優しいです。ここですか。はい、宮崎キャンプヒッチャーとかおるでヒッチャーシカゴ実業コンビで来てる。あいつら阪神ファンのはずやのに。阪神ファン、まあ、宮崎自体来るからあの人。そうやね。あ、そうなんや。それがシカゴ実業はね2人で野球のキャンプ見に行くから阪神のね舞台休んで見に行くというとんでもない、ね、とんでもない野球好きやからあ、いいですね。沢村さんいますか。あやっぱりか。よしよしよ。いやみんなユニフォーム着てんのに、うん、沢村さんだけやっぱ定番のパーカーですね。そうですね、いいですね絶対やる試合で平気ですね、練習試合。ほらもう引退してんのに清原さんが元木さんまたいじってますねください。ようやってたでしょ。デブやん2人デブレプやん2人。いやデブレプデブレプレプかは分からんよ。デブレプデブか、いや怖いんでやめてください。ダイヤモンドのピアスつけてるからね。デブレプやん。デブレプは。デブレプやん。うん、ダイヤモンドのピアスデブレプやん。それは。レプザルとデブレプ。デブレレプザルとデブ。レプデブじゃなくてデブレプ。レプデブレプ。怖いですね。ええ、レプが多い、ね。なんかありましたか？あ、そうですね。私、うん、まあ最近ここ1週間でね。はい。ここ1週間の出来事っていうわけでも、ここ1週間出来事にしてよなわけでもないんですけど、何年前とかのやつあなたようやってくれや、いや今思い出したんですけどねとか言いながら、はい、ここ1週間、まあここ1週間、ここ何週間、ここ何年、ここ18年ぐらい前の出来事なんですけどじゃあこのこれ、ね、お前、はい、ちょっと待って、1個だけ、はい、今日53回じゃないですか、はい、52回まで出せたやろ出せた18年前の話は。18年ぐらい前の、いやそのね、うん、湘南純愛組が今度なんかなるんすよ。いや今度なるんすよ。知ってます？映画、いや実写化するんですよ、ドラマで。え、誰がやんの？すごい今時のみんな、お、僕ちょっとごめんなさい勉強不足で分かんないんですけど、名前出せば分かるぐらいの俳優2人がやるんですよ、すごい人が。誰やろう、金目潤とか。いや違う違う、多分もっと今時の若いごめん僕分からんくて。誰やろ、どうだったの、すごい多分大沢たかおとか。いや違う全然違うさ、多分それあの昔の実写出てるぐらいの人やからね。あ、ほんま。それ見てて、あ、湘南純愛組がやっぱやるんやと思って、うん、でそれでそういえば その、まあ、やってるしね、よく考えたら、うん、18年前のことを思い出して、うん、18年前ね、うん、私がだからまだ15歳とか16、17ぐらいか、その時ってまだそのほら、17すね、時代的にまだヤンキーが結構残党が多くて。残党って別にヤンキーずっとおるよ残党で、日中の残党みたいに言うなよ。土地的にあの田舎の方やったからね、大阪でもそういうのがあって、うん、そういえば当時ね、うん、有名なね、美濃のね、美濃の梅ちゃんってめちゃくちゃ有名なやつがおった。美濃の梅ちゃん、美濃の梅ちゃん同い年で、美濃、うん、の梅ちゃん、痛みの大ちゃんっていう二大巨頭やってもうこれじゃあ、それあの町として機能してるの、町として多分集落じゃないので、多分町として機能してる、うん、痛みの大ちゃん、美濃の梅ちゃんが張り合ってて、うん、はい、美濃の梅ちゃんがなんかコンビニで暴れたら痛みの大ちゃんはマクド潰したみたいな噂が人に歩きするぐらい、こうお互いがこうやり合う、やり合うじゃないけど、まあ、そう実際はどうなのか分からんのよ、うん、噂って人に歩きするから、うん、で梅ちゃんの話がどんどんすごい、どんどん梅ちゃんの話がでかなってって、梅ちゃんの方がやっぱすごかった。あ、目村でバイクパクって黒人しばいたとか、うん、こんなんでも誰も見てへんのよ、そんでも噂が、噂だけ、ね、噂を読んで、うん、梅ちゃん公演っていうのがあって、梅ちゃんがなんかムカつくやつをボコボコにした後、真冬にその美濃に大きいなんか湖のある公園がある、うん、そこにそいつ投げ飛ばして、うん、パオンって言えやって言わし、でそいつがパオーンっつったらうるさいって殴ったっていう、なんかその梅ちゃん公演っていうのもできて、うん、これほんまにあったんよ、そのそれは見てる人おった、それはなんか同級生が見てたっていうんだけど、あ、まあ、そいつも怪しいね、うん、そいつレッチリ好きやって、やばい、レッチリは別に好きでいいけどレッチリ見て泣いたっつったから、いやいや、あんたグリーンで見て泣いたねレッチリの方が多分泣いてほしいわ、うん、そいつもなんかね言うて、うん、まあ、でもそいつは梅ちゃん知ってるらしくて、うん、
まあ、ある日ね、うん、美濃の駅に、うん、おい太郎太郎梅ちゃん今日おるっつって、梅ちゃんおるわっつって、えマジで、もう俺ん中じゃ梅ちゃん像が出来上がってるからとんでもないやつだと思って、梅ちゃんどれどれ怪物や、そうそうそう、どれってパッて見たら、あの玄茶乗ってるガリッガリのギャルをやったんですよ。ギャルをやったんや。ギャルの時にもう噂ってどんどん人をでかくすんだろうなと思って、俺より痩せてたもん。えほんで俺よりとんがった靴履いて、いや俺よりとんがった靴も、うん、あととんがってないから、ね、まあ、そうやねんけど、ゴリゴリのギャル、ゴリゴリは持ってないんですけど、カヌーみたいな、ゴリゴリの肌汚いギャルをやって、ね、ガリガリで 50cc の現地にまたがってましたわ。それ強いんや梅ちゃん。いやいや、でもあれやで、ほら俺はでも強いと思わなかったよ。あのナンバーデッドエンドっていう漫画あるでしょ。ああ、はい、あれの一回学校生乗っ取られる話してる。あれあれやね、急に乗っ取ったやつギャルやで。ギャルやった、ギャルやった、あのそのむっちゃ硬派な、あのあのリーゼントの番長おったのに対話になって、でそれむっちゃ殴られんねんギャルを。で負けんのかなってギャルが普通にチンチン蹴って、そっからもう鼻を折りまくって、もうむっちゃ強いな、あのギャルを。だから躊躇ないねんな。そうや、確かにナンバーデッドエンドの主人公の中に五代くんもちょっとギャルやったもんな。そう、五代くんもギャルが強かった、チーマーみたいな。あとそっか、あの2年先輩の変なやつもちょっとハーレーみたいなの乗ってる、そうちょっとギャローみたいなやつ、鍵くん難波武が一番強いんだけどな。そうそうそうや、ゴリゴリリーゼットやったよ、ペットショップでバイトしてんねん。そうそう、難波武はね、最後あのラーメン屋になるから、ね、ラーメン屋、そうそう、でハワイ行くね、家族旅行でハワイ行って、そうよ、ハワイであの、はい、選挙仕掛けるっていうね。僕あの漫画で、ね、バラキ中山って地名思いました。確かあそこや、ね、あじゃあギャルはじゃあ梅ちゃんは強いんやね。強い強い、多分躊躇ないんじゃない。そういうことか、顔面とかすぐ殴る。あ、そういうことやねんな。僕の同期だと丸塚みたいなもんですね。確かに一般人急に傘でしばくとかね。あでも確かに丸塚さんみたいな体型やった。でアロハシャツやけど中 T シャツ着ず、あの肌見してたの全部開けて。じゃあ駅前で、じゃあ強いわ絶対。駅前でそんなやつは弱いはずないから。そうかそうか、やっぱ自信あるからな。怖いよそんな。痛みの大ちゃんに至ってはもうほんま姿も見たことないし、その釘バットを2本持ち歩いてうろちょろしてるって言うけど、そのやつ捕まるやん。だから1本でええやん。赤髪のオールバックって噂も聞いたけど。そんなやつはな、俺は痛みの大ちゃんは僕はまだ信じてないです。まだ情報あれば誰か教えてください。エピソードトーク長っ。いやすいません、いつも意外に喋んのに、はい、俺この後むっちゃ長いこと喋ろう思ったのに。いやダメですよ、もう2分にしてください。じゃあもうやめとくか俺今日。はい、いやもう二度と、まだ大丈夫、まだ大丈夫。いや俺は単純にまた、はい、あの悪口やねんけど。何ですか。いやあのね、はい、D セイソマイマートね、はい、昨日おとつ入ったんですけどね、はい、もうむちゃくちゃやばいやつやってさ、はい、あのまあ、週に1回しか出勤してけんからさ、はい、土曜しか出勤せんねんけど、はい、でまあ俺ヘルプ先で一緒やってんけど、はい、あのねまあやばいやつっていうかすごい気持ち悪いやつやったなと思ったのがね、はいはい、なんかむっちゃ忙しかったん、はい、で休憩ってさ、まあ、深夜の1時半から2時ぐらいから回し出すねんけど、はい、2時からあ、はい、12時からさ、はい、急に厨房入ってきてさ、急にとんかつ買って投げ出してん、ホールやのに。何やってんすかって言ったら、まあまあまあ、ご飯作ってます。まあ、まかないよね、ちょっと早めに作って、まあまあまあ、で、いや、イカさんで休憩っつって、うん、悪いけど、もう50ぐらいのおっちゃんやけど、うん、ほんで、その飯もキモいね、うん、なんか、あの、皿に盛るとかじゃなくてさ、はい、あのね、ご飯入れてね、うん、その上にね、あのとんかつとか乗っけ、でもまだわかんねん、で、まあまあど、まあ、全部言ったら丼にすんのはわかんねんけど、はい、ちゃうねん、あのね、うどんだれ、はい、味噌だれで肉って入れて、あのレンチンして出来上がるメニューやのに、全部一個一個レンチンしてんねん。味噌だれだけレンチンしてかけて、うどん入れて全部だからきしょで言って、俺こういう顔で見てもうてやんな。そしたら変なの食べてごめんなさいって言われて、あ、まあまあ、ちょっとじゃあ自覚は体めっちゃでかいやんか。あ、そうなの、俺ガリガリや思ってた、なんか勝手に。いや最初よりやっぱ太ってきてる、そんなんばっか食ってる。あ、まあまあ揚げ物ね、よう見たら背も高いん、はい、足むっちゃちっちゃいね。26センチやってん。いやちっさ、うん、めちゃちっちゃい。26センチ発注してたから、ちっ26はちっちゃい、むっちゃでかい。で俺170だって8ぐらいあって、そうそのまあこんなやつはしてたやけど、うん、一回もともとすごい運営責任者やってんけど、はい、その心臓のなんか病気で倒れられて、はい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 、で入院ずっとして復帰したみたいな人やからさ、すごい、なんかたまにな
心臓痛いみたいなアピールするの、はい、絶対痛くないと思うねあこれ言ったら失礼やけどでもなんかでも分かりやすくはあはあ言うねん、はい、で一切行かへんねんそのホール、はい、で睨んでるだけ睨んでるなんかお客さん、はあはあ言いながらそれも全部行くやん、はい、そしたら私ね心臓で一回倒れてるんで、はい、って言ってきたから、はいまあ、知ってるしで、はい、はい、って言ってでもその人行かへんから俺料理もするし、はい、ホールも行くやん、はい、そしたらズカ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 入ってきて厨房、はい、でかいやん、はい、バッて動きて私ね心臓弱いですからいや、まあ、アピールがすぎるね上からでああすいませんでしたあまあまあ何とも言われへんなほいでなんかごめんね長くなって、はい、あのトマトソース仕込むトマトソースにチーズ入れるで一食ずつ仕込むっていうのはあるねんけどねトマトソースないんですけどって言われてその人の店やのにで俺がここにありますっつってあありがとうございますそのもうなんかタッパに入っててバシャーンってこぼして裏でうわーなんだよこれはよどこ置いてんのってずっと怒っててでこぼしましたっつったら本当にもうっていうその後チャラ立つこと言って、うん、まあこんな日もあるっていうあったらあかんやんまあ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 ねでなんかホース伸ばしてきてホースも届かないこんな日もあるっつってそれで流してくれてで「あのだまだあります?」っつって在庫っつって「あ新しいの使います」っつって「本当にあんなとこ置いて」っつって「えこれ何色作ったらいいですか?あ」まあじゃあ20色分かりましたビーって開けて。バッシャーこぼしてやるあーこれはまずいこれはやばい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 とか言っていやちょっと待ってこいつものの数分で2日分の食材なくしたと全然ダメやねで反省せえねんこんな日もあるっつってまあまあで分量教えてくださいって言って、はい、あトマトソース 100g、はい、チーズ 20g です、はい、トマト100で20あはいはいはい分かりました分かりましたっつって見て測ってなかったわ昔の人やねパンパンなってくるで20食作れんねん、うん、え15食、うん、あれとか言って、うん、15食しかできないんですけどねと、うん、でちょっとだけ残ってんねやんかそのまま、うん、その15食やからちょっとはい、はい、まあ、あまりあれ多数がね、はい、あこのちょっとだけ残るってなんか嫌ですよねっつって捨てて、うん、やばいじゃあやばないでこれじゃあ最後だけ最後、はい休憩中寝てたんですよね、はい、そしたら起こされて、はい、すいませんすいませんっつって、はい、はい、スープカレーが入ったんですけど、はい、どうやって作るんでしたっけ、うん、あまあその工程は知ってるから、うん、ご飯にスープカレーやって、うん、はいはいはいでポテトサラダを最後真ん中に乗って、はい、あポテトサラダでパセリかけて OK ですわかりましたすいません起こしちゃって、うん、ガチャン、うん、ガチャン、うんなんか言いました？と言われて。いや、もうじゃあ、まあ、落とし、まあ、何やと思う、はい？スープカレーの作り方教えてくださいって言われて。お2分で。じゃあもうそういう。何も聞いてへんかってこうやって。そういうことじゃあ、もう意識が飛んでるから、なんともね。で、これ前も言ったけどさ、はい、その人いつも行ったらな、30分前からおんねんけど、はい、ドア開けたら、うん、ドア開けたとこにおんねん。椅子置いて。で、こうやってな、座って今度は扉見てんねん。いやまあめっちゃ怖い おじさんってそういう感じになるんじゃないの分からんけどめっちゃでかいで体私もバイト場におそのなんかやめたおじさん心臓弱いかもしれんけどその心臓がドキドキするからやめますっつってやめてったからあまあ動機が激しいからちょっとそうそうっていうのは分かるけどそれってやめへんからなまあそまいまはどうなんその何とも言えないっすよねもしお体のそのおじさんは小森のおじちゃまってみんなで呼んでてんけど、うん、小森のおじちゃまほんま仕事が正直全然できへんのおじさんから体でかいそれはすごくでかかった。で、豊中の人で、太郎ちゃん、太郎ちゃんって顔やってくれてんけど、豊中の人仕事できへんけど、結構社員さんに怒られてしててんけど、唯一すごかったんが、うん、店頭に中国人の団体の人来合って、で、誰も喋らないから、どうしようってなると、その人がバーって言って、中国語ベラベラやって、小森さんすげえって、昔何してたんですかって聞いたら、うん、アパレルっつって、どこかいや、どういうことだアパレルっつって。豊中変な人多いね豊中変な人多いねだから経歴すごいそのあの人もうちに持ったやん関西あの人だってあの豊中変な人多いほんま鍵ないっつってその飲みに行った時にそのしげさんって言うけどほら小野さん帰りましょうかこんな喋り方その人ちょっと待ってよ小野さんあかんわあきまへんわ
私ちょっと鍵ない、ちょっと待って、一旦ちょっと出そうっつってポケットの、あの小銭全部地面落としていやそんなじゃあろーっつって、ちょっと俺が全部集めてあれこれでも鍵ないわっつって鍵刺さったままやって最悪やった。俺だけ必死に小銭、中野区役所の前で豊中あるあるよないやあれこんなあるあるやったらやばいけどな、まあ、須田とくじ合いの須田さんも豊中やからあれおかしいな、あれおかしいやろ、あれは異常や、あれはだから豊中ね、結局あれ D 生は出たんすか、 D 生ソマイは出へんかったけど、今回出へんかった、ソマイって言ってるからソマイなんかソマイくるくるくるみたいなやつや、そうなんかソマイ下向きながら味噌汁入れながらソマイ、あくるくるくるってなるあれもう一丁もう一丁もう一丁ソマイ、いやもうその時もイラついてたからソマイ言わんと出せやお前来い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 、あ今日来へんかったソマイ、あ来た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 、ソマイと言って D 生から入ってこいそうやな、普通なんでソマイから D 生とか言ったらあソマイマソマイマってやるけど、ソマイソマイとか言ったら D 生チャンス来いマイマーとか言えやけど、いや44みたいなあるんですよ、お寿司マイマー、お寿司も50歳みたいなとそうなんのかな、ソマイソマイ来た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 、すいません、あのお客さん来てんでマイマー、いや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 、俺はいらん、それは違う、ね、まあ、いろんな人がいるということでね、そういうことですね、住人とですよ、ね、人間だから面白い、ね、じゃあ今日の俳句のコーナー行きましょうか、いや俳句だっけ、喧嘩俳句のコーナー、喧嘩俳句じゃあ1個だけやって俳句って五七五、はい、じゃあ五七五1個喧嘩、その後じゃあメール読みましょう、はい、喧嘩俳句、ああムカつく、ああいやもうわかんわわかんわ、お前ああムカつく、逃げたと思った、お前ほんまやばいな、ムカつくわ、ムカつくわ、ムカつくわ、あそこの外人、あそこの外人、まああの字余り OK、 芝居たる季語は季語、外人外人です、外人か、はい、季節的に、季節的に、はい、うん、すいませんね、やるべきじゃなかったから、いらん1分でした、すいません、まあまあこれで高揚していってね、はい、ありがとうございます、ね、はい、ということでね、喧嘩ラジオメールのお時間でございます、そうそう、もうすぐ、え、今日がこれ配信される頃が12日、はい、あそっか、じゃあ流行語大賞の最後の、そう、最終日とかになってるんですか ね何になるでしょう ね、 ね、何でしょう ね全然関係ないのやったらどうするみんなボケたがりやん、いやじゃあもうあれやね、決まってた、あもう決まってたやね、そう、そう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 、ボケてほしいやん、まあ俺の勘ではプンクタンやな、あ、うん、ギャル猫は俺最近自分のことパンクタンになってるから、なんでやねん、パンク好きやから、パンクロック好きやから、まあまあ言えばいいじゃん、最近俺ややこしいよ、最近俺パンクタン、それはお母さんも知らんよ、お母さん来んねん今度、あ家にですか、家じゃなくてなんか東京食って飯行くわ、うん、あいいじゃないですか、ちょっとまだその時の話も、ね、まだ話すね、はい、なんか言いましたっけ、いや特に言ってないですか、はい大丈夫です、まあ今まーやめてじゃあ行きましょうか、はい、5つ目ガンシャラジオ宛て、あ片手に自由の女神の電動こけしを持った小野さん、あ男とブスな女の客にはオラチを発動する太郎さん、そんな嫌なやつちゃうよ、チンコ弾道ミサイル新谷さん、こんばんは、それだけほんま、それだけほんま、お元気ですか、それだけほんま、初めてメールを送ります、あ初めてでこんなぶっ込んでくれたんですね毎週ラジオを楽しみにしています、ありがとうございます、自宅では常にこのラジオを聞いています毒電波の遮断に最適です、そうですね、女子に見られる二次成長は渋さ、はいはいはい、乳腺の増大と発育、はい、陰茎ちゃうわ、なんていうの、陰毛、あ違う陰核ちゃうわ、あ陰毛の次か、じゃあ発育の次、陰唇って書いて影の唇、陰、これなんて読めやったっけ、陰唇、ああ陰唇か、これか、これちょっと待って、ごめんなさい、ちょっとちょっと女体に詳しくないんで僕、あれビラビラみたいなことですか、あじゃあクリトリス、ビラクリトリスは小陰唇ですか、そのビラビラのことですか、じゃあ陰唇でこれ、まあ、画像ははずいだけ、ああオッケーオッケー、ちょっと待ってな、ギャル猫の保存ボックスから出てきました、ちょっとあの続けます、乳腺の増大と発育、はい、陰唇の発育と色素沈着、はい、陰毛、はい、脇毛脇毛か、もうこれ分からないよね、これあれちゃう、なんかあのなんか脇毛がのでいいかの発生、はい、子宮膣の成長、膣分泌の増加、初潮で臀部の発育、控えの脂肪沈着などであります、
ちょっと待って、なんかもう、これ全部ちゃんとしたやつやもんな。そう、多分ちゃんとした。知識なさすぎて、なんかせっかく読んでくれ、書いてくれたけど、なんか、ごめんね、ぶつ切りになっちゃって。まあ、続けます。いや、知識ない方が普通だ、多分、ここまでの。ここまでのさ。これ、所長で合ってるでしょ、はい、合ってると思います。はい、じゃあ、続けますね、はい。自分の所長は14歳でした。あら。女性？女性なの？ね、ことか。ほう。私は、1292g で生まれた未熟児で、あらら、成長ホルモンの治療を15年くらいしていました。あ、そうなんですね。治療の関係で生理が来ないよう止めていたのもあり、はい、周りより生理が来るのが遅かったのです。所長が来た時、私は正直 うんこって書いてるよ、はい、はい、うんこを漏らしたのかと思いました。ほんまに丸つけてるけど、うーの横に丸つけてうんこって書いてるから、うん、この人うんこって書いてます、はい。なんこれ、うー丸うんこって書いてるからうんこです。それはこれ間違えたとしたらむちゃくちゃ可愛いな。うん、可愛い。私は正直うんこを漏らしたのかと思いました、はい、茶色かったんです。あらあら。以降毎月洗浄へ赴いています。あ、そういうね。お三方質問です、はい、ブラジャーのホックをスムーズに外すコツってありますか？おうおうおう。万病に効くおつまみ養女パンツ。おう。ガンシャラジオネーム。おう。白球酒立ちオナニスト、白球酒立ちオナニストさんからいただきます。こいつ男やろ絶対。いやいや、もう俺多分男でおっさんやと思うで。今ポテチ食いながら売ってんねんな。しかもコンソメやろ。そう、ビッグビッグコンソメのビッグ食って打ち上げ用で食う。ビッグあのあれやろ、ビッグサラミ食ってそうじゃない。でくちゃくちゃ食ってそうじゃないですか。にちゃにちゃくちゃくちゃ。家冷蔵庫ないから、あの氷ないハイボール飲みながら、ぬるいハイボール飲みながら食ってるんですよ。ダメ。アルチューカラカラみたいな。おいしいかも。アルチューカラカラ調べてください、ね。おいしいかも。最後すいません、じゃあまあとりあえず、はい、そうですね、あの、まあ、女性として考えて、女性ですね、まあ、そう、素晴らしい、ね、戦場も今後もね、長い戦いになると思いますけどもね、ね、頑張ってください。男性の我々にはちょっとね、まあ、ね、ごめんなさい、申し訳ないです、まだ分からないですけど。で、質問です、お三方へです、はい、ブラジャーのホックをスムーズに外すコツってありますか？いやいやいや、もう僕はそれはもう、僕はね、はい、こうあんまりその女性苦手ですけどね、僕はね、もう毎回ちぎんねん。それで新しいのをあげんねん。そんなレイみたいな感じなんですか？レイなんですか？俺はね、ちぎって、はい、新しいのあげるの。新しいのあげる、まあ、紳士ですね、うん、ギャルさんは、ギャルサー P38 はギャルサー P ワルサー、ギャル猫今日で終わりで、ギャルサー P38 ギャルサー P38 ギャルサー P38 めっちゃええやんそれ。ちゃんとあんで、ギャルサー P38 ずっとええやん。じゃあギャルサー P ソニーのヒートにいそうなヒートにいそうな、ええやん、ギャルサー P38。 いや、もう普通に両手で、あ、後ろから両手できちんといく、前から抱きしめる感じで外すのか、それとも後ろ向いてもらって外すのか。あ、もう普通に前抱きしめる、前から抱きしめるか、抱きしめるスタイルか、片手、あ、両手か、両手で、片手でとかじゃなくても両手できちんと確実に一撃で、はい。太郎さんは、太郎さんはまあ取ってって言いますよね。だって若い、そのわやにしたかやん、壊したしたかん、取ってって言うし、その時もしかしたらオラチ出てるんかもしれないしね。なんか分からんけど、うん、その時さ、うん、あんたムービー撮ってそうやな。偉そうにさ、チンコビンビンになった状態でソファ座って撮って、まあ、自分で撮って。俺片手も空いてへんから、うん、頼むわ。悪さはお前な、悪さじゃ、ギャルさギャルさはこうバッて手回してくれるけど、俺はまあさんでっつって斧は切るらしいでで、ガラケーやねなんでかガラケーはよ。嫌なやつや。しかも横向きやろ、いや、なんて立てていいや。横向け撮ってるんですよ。はよ。はよ。はよして。アイモード切れんねん。アイモードかい。っていうことですよね。ということですね。何なんですか、白球酒立ちオナニストさん。いや、初めてのメール、ありがとうございました。ね、まだまだ送ってくださいよ。初めてのメール、嬉しいですよね。ね。今、JP かもっていう、ちょっと疑いは常にかけてますけど。ね、JP はね、8個の、ね、アカウント持つ男やから。はい、それを聞いた得意人間たちが、あ、いけんねやと思って、やってる人がおるかもしれんから。ね、二刀流はダメよ。ちゃんと、ね、ちゃんと持っとかないと、そういうアビリティをね。はい、アビリティを、そうそう。一回忍者に転職してから二刀流を覚えて、それですっぴんにつけてくださいね。そう、それが一番最強やから。はい、お願いします。全部つくねんな。ね。ということで、白球酒立ちオナニストさん、ありがとうございました。またお願いします。さあ、続いていきましょう。はい。ズンズンポイポイのお二人、新立さん、こんばんは。こんばんは。
沢尻エリカ被告に判決が下りましたね。そうですね。薬物をしてしまった芸能人は過去に何人もいます。いっぱいね。例えば田代正史氏です。そうですね。しかも彼は変装して逃走していたように思われます。なぜなら田代氏が逮捕された時、彼の姿は私たちが知っている姿とは遠くかけ離れていたからです。変装といえば小野さんも普段はマスクを着用し、背中を丸くして変装していますよね。背中丸まま何か後ろめたいことをしてしまったのなら一刻も早く謝罪をし更生してください、はい、そうでないと、はい、太郎さんのように、はい、コンビニ店員に暴言を吐くことを日課とするような人間になってしまいますよ。そんななんか質問、はい、変装したいなと思うタイミングはありますか、はい、喧嘩ネーム極楽チンポということでね、極チンさんですね。僕はもうね、はい、もうこんなコンビニ店員にね、うん、悪態つくって言われてるから今はもうすごいです、コンビニ店員さんに。あ、ちょっとあのもう今気持ちを切り替え、もうあの、もしほんまに誰が見てるかわからんから、うん、これお釣り何円になりますって言われたら、その手を握って目を見てありがとうございますって言う。それ嫌やね、一番。あ、そうなん。じゃあそれ一番嫌やね。そう、ありがとうございますって言うから最近ありがとうございますようにして誰が見てるかわからんから。どうです、太郎さん、そういうのばっかしてるから多分気づいてないと思うんですけど、うん、はい、もう今眉毛ないですよ両方。いや、ちょっともうそれは関係ないやん。どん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 人間から離れていってる。レプやん、レプテリアン。眉毛ないやつ、手に握られてさ、ありがとうございます。目見開いて言ってんねん、うん、ちっちゃい目を。怖いわあんた。すいません。でもまあ心入れ替え始めてるんですね、はい、そう、そういうことですよ。誰が見てるかわからないです。誰が見てるから見てるかわからないっていう考えじゃダメですよ、やっぱり人としてっていうところに行かないとね。殺したい。あ、すいません、すいません、すいません。ワルサーはね、ギャルサー、あ、ギャルサー、ワルサー P38 は普通にあのルパンが持ってる銃ですから。ギャルサー P38、 すいませんでした。全然言わへんやん。すいませんでした。ずっとワルサー、ワルサー、はい、すいません。変装したいタイミングですよ、極楽チンポさん、はい、極楽チンポ、極チンさんね、極チンさん、変装したいタイミング、はい、うん、変装したいタイミングね。まあ、まあ、それこそ俺はほらマスク、あ、まあ、僕は家出るとき、ね、このラジオのときは外してるやん、もちろん、うん、まあこれもだから病気って言ったら病気なんですけど、一、うん、人のときは 5000% マスク、はいはいはい、誰かもう一人が横におったときは、はい、で俺太郎とかさ、はい、あの家とか練習とかするときってさ、はい、でそっからライブ行くときあるやん、はいはい、もう俺マスクつけて一緒に出ていくやんか、まあね、でチャリ乗って、はい、その今住んでる自分家からちょっと、ま、はい、離れた瞬間に急にマスク外すやん、通わけですわ。そう、通わけですな。存在を知られたくないというかね、うん、そういうことか。変装したいと思わんけど、その相方の小野くんに止められてるからせえへんけど、これは僕の中の変装なんですけど、むちゃくちゃ腰パンしたいですね、うん、いやもうやめてよ。あなたと高校図の秋月さん腰パンしすぎやねん。2人並んでる時、俺最初俺16歳2人おると思う。ちゃんとおっさんやんけ。1人41かけてるし。1人じゃ。そうでしたね。強そうやし体型も。もう1人の方がね、秋月さん、なんかキャシャな女役すんのに、めっちゃでかい、ね、めっちゃでかい、強そうやな。そうや、でかいね。変装、まあ腰パンしてサングラスかけたいですね。いや、な、腰パンじゃないやん、もうサングラスやん、ほぼ。あの重要なところは変装しないんで、まあ、マスクはその、まあ、外、最近はその意識して電車乗る時とかはマスクって言うんですか。結局コロナウイルス、あ、そういう、はい、風邪とか。いや、それはだからもう変装じゃない、変装ではない。俺は変装や、俺コロナウイルスとか別にもう なるもんやと思ってるから。サングラスかけての腰パンは変装ですか、うん、え、サングラスかけての腰パン、いや、だ、腰パンはあなた常日頃やってるじゃない。ライフゴーゾーンの時の KJ みたいな格好して、え、マイク逆に持って、そうそうそう、うん、それはどう、マイク逆に持つのやっていいよ。いや、カウントダウン TV 出た時な、うん、そう、あの、あれな、あれはひどいもんでした。俺あれみんな見てたと思ってさ。いや、あれ有名よ、あれ。俺実は大学入って初めてカラオケ行って、はいはい、俺歌とか歌うのめっちゃ恥ずかしがってから、で大学行って友達とかと初めてカラオケ行った時に、俺あのドラゴンアッシュみんな知ってると思って、そうそう、あの時代なんかカウントダウン TV もう毎週見てたからさ、うん、そう、見た見た、でマイク逆にして調子乗って歌ったらさ、うん、みんなそれ誰も知らんくてさ、うわ天才だーって、広島で。KJ ボケやんな、多分なんか。いや、そうやで。有名な、流行った時、ライブゴーゾーン流行った時にやってん、うん、KJ が、うん。あ、めっちゃかっこよかった、あの時。めっちゃ尖った時やもんな、うん。もう滑りすぎてかっこいいみたいな。ライブゴーゾーンちゃうかったの、ほんで、あれ。もう一個の。デビュー曲のあの、車の乗ってやつやな、ずっと。何やったっけ。あれ何、古い方や。なんだっけな。あ、もう出へんわ。もう古すぎて。なぜならその CD 俺買ってないから。ライフゴーゾーンが一番ボーンって言ったやつ、まあ、うん、うん、そう、 KJ、
すいませんな、こう記憶が曖昧なんでございますわ。まあ、変装したいっていうタイミングはそんなにまだないっすよ。まあ、別にまだまだ売れっ子でもないんで。まあまあそれは上がりますよ。はい。うん。なのでちょっとね、また10年後同じメールくれたらもしかしたらいい返事ができるかもしれないですね。極人さん、また待ってるぜ。極楽チンポさん。極人さん。極人さん。いい名前ですね、極楽チンポってね。俺は何もやってないぜ。あ、ごめんなさい、トンプクさんのモノマネしちゃった。トンプクさん。僕らソンに入った時一瞬だけいた人ね、ヤクザみたいな。その人ね。ハス構えを教えてくれた人。椅子と机をハス構えで置いてください。で、俺は分からんくて、だから。そう。で、ネタ始まったら、1分ちょいで終わってんな。うん、そう。刑事さん、うん、俺は何もやっちゃいねえぜ。っていうだけ言ってやめて。何もやってへんやんけ、ほんまにと思って。番外編ホップやった。今考えたらあれやっぱ6軍でもこんなしっかりハス構えとかやんねやと思ったら全然そんなことなかった。俺は何もやってないぜ。あの人だけやった。俺はネタをやってないぜ。じゃあ続いていきましょう、はい、後輩。彼女にプレゼントで買ってあげたい靴があるんですけど、彼女の足のサイズがわからないんですよね。ほうほう。先輩、ほう、え、ボーリングデートってそのためにあるんでしょ。ほう。後輩、プピピーマジで生で見た方がいいって。動画とか写真で見ると全然違うよ。騙されたと思って行ってこいって。はい、あ、自己紹介がまだでしたね。私、スペインはバルセロナが誇る芸術作品、サグラダ・ファミリムです。サグラダ・ファミリムさんでしたか。サグラダ・ファミリムさんですよ。サグラダ・ファミリムさんでした。すいません。ファミリムさんです。すいません。こう、プピピーってなんだ。これはいいです。前もこんなんやったよな。フリーみたいな終わり方。なんかとりあえず、うっときたかったんじゃない。めっちゃおもろいと思うけどな、でも。こんなん好きやもんね。僕むちゃくちゃ好きです、ね。我々、意味のない言葉が好きやから。最後、意味やからの言葉で終わるの好きすぎるんで。お前、むっちゃ意味やったら嫌やな。プピピーっていうね。ないでしょ、これは。続けます。はい。ズンポイのお二人、作家の新谷さん、お久しぶりです。はい。ここ1ヶ月間、労働が忙しくてメールをくれておらず、申し訳ありませんでした。は？毎週メールを読んでるって？ルカタン？どういうことですか？言ってんの？そんなバカな。何言ってんの？ちょっと見せてください。はい、なんだよこれ。気持ち悪すぎる。養生ネタに品のかけらもない。こんなのルカさんへのセクハラじゃないのか？あ、今までのやつね。訴えられたら確定で捕まるだろ。それに僕の大喜利回答がこんなつまらないわけないじゃないですか。気づいてくださいよ。誰かが僕になりすましてメールを送ってたんですよ。そういうことか。なんでこんなことを。犯人は誰なんだ。おう、え、ちょっと待ってください。おう、この先週のメールのラグワゴンのライブに一人じゃ恥ずかしくていけないって、しかも告知をかけた大喜利で明らかに小野さんの回答が一番面白くないのに太郎さんが負けてるし。質問です、うん、なんでこんなことをしたんですか。ちょっと どのことに対して全部ですか。彼は一人で自問自答してるんですかね。ええ、あ、これなんで大喜利？大喜利やったっけ？結構やってるから分からんな。大喜利前やりましたよ、その告知をかけた。え、何の告知やったっけ？あ、ルミネの告知。ルミネの、はい。あれ、俺が一番面白くなかったかっていうのも出てるんですけど、はい。サグラダ・ファミリムさんからしたら、はい。サグラダ・ファミリムさんからしたらね、はい。一番面白くなかったと。はい、ええ、まあ、ファミリム。でも太郎さん負けてしまったと。はい。まあ、ファミリムさんはなかなか高貴な方なんでね、やはりね。まあ、まだ完成しないでしょ。そうそう、完成しないんでね。あら、未完成で、完成した時は恐ろしい。なんでこんなことをしたんですかって、これ何、自分の大将も言ってるのかな、ルカタンのなんかずっとメールも送ってて、ね、まあでもね、まあ言うとね、うん、ルカタンのメール僕は好きですけどね。ルカタンメールね。あれキモくておもろいよね。そうやね、ルカタンにほんまに届いたらおもろいしね。それは続けてよ。はい、ルカタンに届くまで続けてよ。なりすましとかもうええからさ、うん、ファミリムさん、ファミリムさん送ってよそれ、はい、今度ファミリムさんで送ってよね。どうですかファミリムさん。いや、まあ今後の ね、まあ、なんでこんなことをしたんですかに関しては、ね、おめでとうむさんもうけえへんのか、うん、そしたらそれ寂しいな。あ、ラグワゴンライブ一人じゃ恥ずかしくていけない、はい、ええ、あ、これね実は行くことになったんですよ、はい、あ、ラグワゴン行けるようになりました。そうそう、一人の毒人間の方がね、お、立候補してくれましてね、すごい。ただね、チケットがね、売り切れたというね。あら、いけないじゃないですか。まだあ、まあ、追加で、ね、まあ、追加でね、あるということでね、はい、ええ、行ってきますよ、ラグワゴン。ようやく CD も届きましたからね。僕もグリーンで行きますから。あ、受かったらしいね。受かりました。っていう言い方おかしい。受かりました、グリーンで、はい、いいな、それはそれで。食うよ、泣くよ、僕はもう。ちょっともういいわ、泣かんで。泣くし、うん、泣くし、泣くし、酒いっぱい飲んで、
あのオラチも出すし。あ、そう、じゃあ完全体セルみたいに。そうそう、完全体太郎が見れるのその日、うん、グリーンゲーちっちゃいねっつって確かにちっちゃいと思う。え、一人で行くの？一人ですね。えらい、一人で行けんねや。そうですね、まあまあ、人に迷惑かけないように一人で。まあ僕と二人で行った時絶対僕に切れるから、ね、で切れてる最中に次の曲始まったらハーハー言いながら走っていくから、ね、そのサークルに入っていくから、ね、その走り方もさ内股でさちょっと左に走っていくね。いや、どういう意味？どういう意味？さ、あの脱水症状を起こしてるからさ、あの右にサークルあるのにちょっと左に走っていくハーハー言いながら切れてる最中に。で戻ってきたらまた切れ てお前ほんまええかげん、お前が性格悪いな、ほんまにグビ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 、お前みたいなやつほんまにサークルできてるよって左走っていく。いや、もう頭右右右右、お兄さん右チャラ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 、鍵10個ぐらいつけてその時全部線抜きそうか、じゃあ一人で行った方がいいね僕は。じゃあもうまあフェスなんで楽しみましょう、ね、はい、その辺、その日はもうブレーコーなんでね、あの、ええ、まあ今なめながらのグッサンが一緒に行こうってずっと。どんどこどんどん？じゃあさ、山口です。ああ、はい、同期の。一緒に行ってくれと。と言ってたけど、断りました。あ、正しいっすね。はい、あとしばかれました、ね。あいつ僕のことしばくんで。マジしば、顔面殴るもんな、グーで。あいつアルファドラコニアやね、多分。俺分かった。俺がレッパーでしたら。あいつほんまに芝居でくるから。ごめんなさい、一人で行きます。ということでね、はい、まあ、なんでこんなことしたんですかの質問に対してはちょっと分からないんですけど。あの意味が。ルカタンメールは僕は好きです。ルカタンメール続けてください。でも、うん、まあこの人ね、ファミリアさんじゃないね、誰かが勝手にやってるかもしれない、まあ、言ってはりますね。まあ誰か、これ多分小野さんがやってるんじゃないかっていう。あ、俺が、僕がやってると言って、あ、でなんでこんなことしたんだ、ああ自演オツ、あ、一人で恥ずかしくていけないって言ってた小野さんの後に、そのルカタンメールでルカタンをラグワゴンのライブに誘ってたり。そっか、あ、そんなんあったか、せやせや、ごめん、あ、そうか、そういうこと、なんでこん、いや、なのに、その小野さんの回答が一番面白くないのに、うん、小野さんが勝ったって、あれなんでだみたいな。まあ言ったら俺がずっとあの やらかしてるってことか、あのずっと俺が自分に有利なように持っていってるってことか、言いたいか。まあなんでこんなことしたんですかってこと。ポピピーそのためにやったんか。そういうことや。君すごいね。桜のファミリーもすごいよ。これが伏線回収。伏線回収でこういうことやね。これは賞レースや、これが。これ賞レース。アンドロメダ星人ちゃう。いや、多分そうや。可能性出てきたな、この人。あの、勝ち方教えてくれたんや。この人ってやめるわ、この方。ということで。プピピを持ってくるんや、後ろに。桜のファミリーム様、ありがとうございます。ありがとうございました。ありがとうございました。眩しいメールでした。はい、ありがとうございます。また、もし、あの、本当に、暇でどうしようもなかった場合は、あの、送っていただいてよろしいですか。それが、あの、無理全然しなくて大丈夫なんで。はい。すみません、ありがとうございました。お願いします。ね。いや、よかった、じゃあ次。大きな拍手を。あと、バラエティ教えてくれたんや。ありがとうございます。じゃ続いていきましょうかね。気持ちいい、気持ちいい、行きましょう。次ね。行きましょう。はい、件名、はい、リクロジー。あれだけ大衆に寄せてるのに人気が出ないって現象がいっちゃおもろいわ。またリクロジーいじってね、待てよ、リクロジーいじるってことは、ちょっと待ってな、うん、読みますね、読んでください。はい、なんですか、ルカタンだけ、ちょっと待てこんなことあんの、もうやっとる、やっとるやん続けますね、マジでルカタンと結婚したらね、はい、毎日ルカタンの唾を瓶に入れてお部屋に飾るんだ毎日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 ちょっとずつ育てるんだ、いっぱいのルカタンを。ねえねえルカタン、僕のことそろそろあだ名で呼んでくれないかな。だってさっきの、うん、ちょっと恥ずかしいけど、プンクタンって呼んでくれや呼んでくれやってプンクタンって呼んでくれや、プンクタンって10回言って、ほんまありがとな下落合の小学生みんな天使すぎやで、こりゃ大きい大きいバス買わな詰め込めきれへんわプンクタンが言ってるんですね。よし夜勤頑張るで、おルカタン、ラグワゴン聞いてくれたの？ルカタンはほんまに優しいな。じゃあ3月29日楽しみにしとるで。ルカタンとラグワゴンが1日で両方見れるって誕生日かよ。そういうことツイートしたやつおるよな。うん、おる。安めぐリズムや。わしは安めぐや。いや、もういい。わしはおめでとうや。3月25日やで。ほんまに。単独や、単独。
うんかたん、ワイの弟も入れて 3P しようや。これプンクさんなんでしょ、これは。ちょっとややこしいね、その画面展開が。うん、いや、プンクもおめでとうも出てきたしな、さっき散々言ったの俺。続けます、はい。弟の肉壁に押しつぶされるルカタン、すっごいわ、はい。でも大丈夫。プンクタンには必殺の下技、アナルバイキルトがあるからね。はい、PS これなんやねんこれ。太郎さんに質問です、はいはいはい、シリウス星人は目に見えないそうですが、はい、そうそうそう、はい、お化けみたいなことですか。はいはいはい、はい、まだ初心者なのでこんな質問ですいません。いやいやいや、実は最近、はい、周りの友達がスピリチュアルな話ばかりしています、はい、その話に自分はうまく溶け込めてなくて、はいはい、浮いてしまっています、はい、悔しいです、はい、早くスピリチュアルを覚えて、はい、波動を上げて友達と楽しくお話ができるようになりたいです、はい、ヤスメグリズムです。ここはヤスメグさんですね。というふうにね、間はプンクタンが勝手に送ってたよね。いや多分その小野さんが言っててカモフラージュするためにこんだけ名前を言ってるんだと思う。ほう。あ、僕がってこと、はい、あ、そういうことね。じゃあこれはヤスメグリズムのメールだぞって、はいはいはい、アピールするためになので、はい、あ、本当は僕が送ってると、はい、だから僕はあなたがバレんようにもうやったらな、まあ、俺はそういうことするやつやからほんでただちょっと気持ち悪いのが、はい、散々さっきのさ、はい、あのサグラドファミリームさんで俺が散々散々言うたことがさ、はい、次のメールで全部また出るってこの、はい、この怖さ、ね、回収とかじゃないな、なんか単純に怖いな、ね、違う、茶番ですよ、茶番やったな大茶番ですこれは。おめでとうむっていうワードもここでも出てきてるし、もう何も今ワードが多すぎて今ちょっと頭がしんどくなってきた。ギュッとしたらもうちょっと早く終われたな。終われましたよ。この日通はなんか終われましたよ。俺がグダグダ喋りすぎたせいで今日1時間半で終わらす予定やったのにな。終わらす。ということでね。ね。ほらさっき俺がアンドロメダ星人の方じゃないですかって今度シリウス星人も出てくる。いやもうなんかもう全部やっても全部やってもうた感じがするわ。ほんまに俺あかんわ今日。いや別にそんなことじゃないんやで。そんなこともない。彼がダメなんだよ、ね、彼がダメとか言ったらまたほら、あ、やばい、ダメだって、はい、すいません、それをで、ま、これそれを商売としてやる人だからこれ、あ、すいません、それをなりわいにする人だからやからやん、うん、YouTuber の、 あの炎上方法と一緒だよ、ほんまや当たり屋やん、うん、さあ、タロさんに質問なんでね、はい、シリウス星人目に見えないのお化けみたいなことですか。でもこれは近いんやと思います。魂の存在らしいんでお化けも結局魂とか言いますんでね。魂とか言ってる時点でダメとか言ってなかったでしたっけ。そんなことは私は、まあ、私は日々スピリチュアルに磨いてるんでちょっと鼻水が。オーディションで全くハマらんかったやんこの間の、うん、あのグーの根もどころかスピリチュアルの素の字も出んかったな。説明も何もなく星人を見ただけで当てれますって言って成人っていうのはあスピリチュアル成人いるんでそれを当てれますんです。えちょっとあの宇宙人がいるという体で話されてるんですかみたいな。あいやあのってもう説明して、あの何種類かいまして、でパッ太郎見たら太郎もうなんか怒った顔に睨みつけてて、うん、いやわかった、怠慢やったもん、うん、た唇も震えたし、うん、あこいつなんやねんと思ってちょっと棚やったやろ俺、うん棚つけとったからなんかね、しかも素肌に着てたからいやもう、めっちゃかっこええやん。まあまあいいですね、はい、まあそういうお化けみたい、まあお化けっていうようなもんなんじゃないですかね。エネルギー生命体とは違うんですか。あでもそれに近いですよね多分。エネルギーどっちなん、魂とエネルギー生命体違うよ。だから魂エネルギーお化け、うん、多分一緒なんですよ、ほとんどその概念が、まあ、言葉が違うだけで、言葉が違うだけで全部が一緒ではないんでしょうけど、お化けに至ってはこの思いとかも出てくるんで、ね、でも魂っていうのはね、はい、これ1時間半で絶対終わられへんわ今日、はい、終わらないです、長男も終わらないです。あのさ魂っていうのはさ、もともと人が亡くなってそれが魂っていうじゃない、だからその時の記憶がある人もあるし、でもその違うでしょ、このエネルギー生命体って違うでしょ、もともとがエネルギー生命体じゃないですか。そう、これ難しいんですよ。しかもそれが成人ってなると余計ややこしくないです。どうですか太郎さん、おっしゃってください。これはね難しいんですよ。僕まだスピリチュアルレベルがまだ94ぐらいなんで難しいんですよ。え、高ない？はいそうですよ。だってあのほらあるじゃない、はい、死んだ人がさ成仏できないとか、はい、あ、まあそれ魂ですよね。僕のおばあちゃんの妹が亡くなってね、はい、はい、その葬式、葬式ではその死んだ日、はい、2回走り回ったらしいで、まあ、魂なんでその遺体はあんのに、うん、ダダダッ上誰もおらない、うん、ダダダダダってみんながはあってなったって話聞いたよ、うん、魂だから、まあ、2階にいる2階にいる、成仏してない成仏してないってなって、魂が本当の我々って言うじゃないですか。あのこの肉体っていうのは服みたいなもんやっていう、
あ、まあまあ、そういう話もある。エーテル体、アストラル体みたいな、ね。それは完全に宗教の話ですけどね、そうなると。それはまだこれは宗教じゃないんです。それは宗教は分かりやすく言ってたけど、ほんまにそういうことなんですよね。人力車の魂図さんは、まあ、は後輩ですけど。あんま、あの人たちは、あれ、ないんで分かんない。魂なんですか？あれ違います。ネタやってる？はい、ネタやってる人です。ネタやってんのか。はい。ネタやってんのやったらちょっと話変わってくんな。単独もやってますもんね、そうなんです。ね、はい、これ、魂になったら量子論とかの話になってくるんで、魂の存在と別に未来も過去もいけるしってことなんですけどね。まあ、そういうのはちょっとあの YouTube とかで見てください。まあ、あなたは休めぐとね、共に高め合っていってほしいんでね。あ、そういう高め合う中で生きてるんで。最後、はい、エネルギー生命体できたらどうする？もうメールを送らんとさ、直接来て。いやいや、すごい。宇宙浮いてんねん。エネルギー生命体で来んの。で、ルカタンでボケてまうねん。ちょっと間違えましたっつって。今年、あの、日本一というか世界一のエネルギー生命体というサナトクラマっていうのがね、京都の鞍馬山にいるんで、そこに僕ちょっと4月ぐらい会いに行ってくるんで、またご報告します。なんで サマーソニック2020 サマーソニック2020じゃないんで、何でしたっけ、はい、スーパーソニックで名前変えて結局やるんかいっていう結局やるんかいっていう、ね、京都の何て、サナトクラマっていう、サナトクラマ、はい、っていうあの金星の人なんですけど、金星人の人が地球の波動を救うためにはるか昔に鞍馬山に降り立ったみたいなんですよ。今もちゃんと行けばパワー感じるらしいんで、ちょっと4月に僕ちょっとご挨拶行ってこようと思うんで、はい、のしつけて、のしつけて、お菓子にのしつけてちゃんとご挨拶行こうと思って。え、そういう人、え、実在してる人？いや、そのエネルギー生命体です、まさに。なんでのしつけるの？やっぱご挨拶するのかな。それどうすんの、そのお菓子。帰りで絶対食うやろ。はい、食います。帰り食うやろ、自分で。はい、すいません。なんやねん。ちょっと行ってこようと思います。まずそのご報告しますんで。おい、お前、めっちゃ睨んでくるやん。おい。ほら。いや、すいません、そう思われたらすいません。ダボコラ、おい。いや、睨むつもりなかったんです。愛の波動で、あの、包んであげようかなと思ったら。そう思われたってだけで、俺にバレへんように上着脱いだな、さっき、はい、暑いか知らんけど、はい、俺も脱ぐわ、ちょっとちょっと暑かったんで脱ぎました、はい。あのね、お客様からもらったこの極暖着てますんで、ね、すごいありがたい、ありがとうございます。極暖って本当にいいですよね、はい、厚揚げ着てるような感じよね。私から言うとね、質問こんなもんでいいですか。まあ太郎さんにやからね、まあ波動を上げてね、うん、とりあえずまあ波動を上げてみんなの話乗れるようにね、まず波動上げ、波動上げ、波動上げる一番簡単な方法ない？なんかそのとりあえず初心者がやる、あ、とりあえずあの腕立てみたいな感じとか、あの YouTube の波動を上げる音楽っていうのを聞けば、なるほど、はい、それを聞くと、はい、ね、はい、休め雲、でもあれ気をつけてほしいんが、たまにフェイクがあってちゃんと流れるのに、なんか10個に何回か1個急にロシア民放みたいな変な流れる時あるから、10個に1個って何？いや、たまに俺いろんな、いろんなチャンネルがあって、あの、ね、うーそんなやつじゃないけど、ロシアの変な曲流れる時あるから、まあ、その時は気をつけてください、ね、儲け方するやつもんねやろうな儲かんのか知らんけどビクってなるから。ちなみにその波動のやつって、はい、あの広告貼り付けてるんですか？そうです、こう聞くんですけど、広告入ってんの？むちゃくちゃ入ってるんですけど、ね、あ、じゃあもう全部あかんやん3時間広告入れたやつなんかもう全部あかんやん、はい、途中途中飛ばさなあかん、ね、全員レプやん、それ絶対ダメ。寝ながら聞こうと思ったら、でも自分に一番合うのに出会えると思うんで、ハドのやつ聞いてください。俺一回聞いた3、よく寝れるっていう3時間のやつは一回も広告入らんかったから、それはほんまに眠らしてくれようとしてんねん。出会えたんですよ。あ、ほんま出会えたもんね。触ってくんなよ、これ。触んな言うてんの。出会えてる。俺に触んな。おい、波動上がったんちゃう？やめろ、俺に触んな。波動上がったんちゃう？おい、指図すんな、俺に触んな。触ってるわ。波動上がったよ。多分周りに波動低い人がおるからそうなったらなかった。今あのギャルサーさんから、ギャルサーピさんからマイク、すいません、ここが無茶なかった。ごめん、やばい、これだから休み具の罠に俺は乗っかってましたから。まだごつやばいやばいやばい、早く行こう。やばすぎるやん、罠に乗っかったよ。何が1時間半で、よし、巻くとは言わないけども、冷静になろう。巻くのはしないね。ということでね、はい、安めぐりずさんありがとうございました。ました、また、まあ、一応僕が送ってることになってるんでね。はい。ね、はい、そうか。いつプンクタン、いつ安めぐってことね。可能性があるんで。さあ、次に行きましょう、はい。週末と救済について。はい。入れ墨肉棒です。お、入れ肉さん。ギャッツビーをラー油に漬け込んだものをアンナルにぶち込んだら、冬の何時だって寒くね。いや、寒いっすよ。ということで、塾のホームレス、はい、新宿の方ですね。塾のホームレスのアンナルに、ラー油ギャッツビーをぶち込むってボランティアやってきました。ちょっと問題やね、ただの。西武新宿駅の前に集まった12人のホームレスが喜んで尻を差し出すもんで、ちょっぴり多めにラー油をつけてやりましたよ。そしたら汗を浮かべるほどポカポカと気持ちよくなったホームレスたちが、駅前のその場で尻を出したまま眠りに落ち、あたり一帯の気温がぐんと上がると強い上昇気流が発生したんです。すっかり眠ってしまった12名のホームレスたちは、その上昇気流に煽られ空の方へぷかぷか浮かんでいくと、やがて見えなくなりました。
僕はこれがアセンションなのだと理解しました。いや違いますよ、違う、アセンションじゃないですよ、はい、これアセンションじゃないですか。アセンションじゃない、これはもう本当に良くない犯罪行為ですよ、なの、ええ、だって 殺してないですか大丈夫ですか。あ、いや、 あったかくなって宙浮いてるだけですから。大丈夫ですかそれは、はい、大丈夫なんですね。ワンピースのルフィがあの空気入れてちょっと浮かぶのと一緒、はい、いや風船ドラゴンとかね、ドラクエの、はい、あ、そんな感じですよ。いやでもそのホームレスの人どっか行ってまうじゃないですか。まあでもほら上の気流で絶対縮むからまた降りてくるよ。降りてくる時にピターンなるやん。いや、まあゆっくりゆっくり降りてくる。ピチャーンなれへんねんな。昔風船おじさんとおったもんね。おいましたね、風船空飛んでいった人 ね、絶対死んではるよな。いや、そうだから、そうなるやんそうなるやん。だからこの12人でも結構長いことは目撃されててんで、何日も飛んでんの。最後雪山行ったよな。まあなんか多分そうやね、雪山なんか絶対割れるやん、うん、風船、そうそう、寒いから多分かわいそうそれが本望ならね、なんともね。入肉さん久しぶりです ね、やはりこの文がいいです ね、なんかかっこいいですよね。かっこよくないよなだもんでみたいな、かっこいいじゃないですか、なんとかなもんでみたいな。俺言うで普通に、ね、いやだからあなたが好きそうなあれでしょ、あなたもんでになったへえ、もうちょっと一回やめえな、うるさいな、へえ一回やめえ、ぶちかけだろか、お前の顔面に俺の兵を、ね、入肉さん、アセンションじゃないですよそれは。全然アセンションじゃないと、全然違います、はい、アセンション説明できる。アセンションはね、説明軽くね、パッと、いやいや、ちょっとこう軽くはできない、そんな簡単なもんじゃないんですけど、本当にあのもう次元上昇です、本当にもう考え方が一気に変わるんで、ワンランクアップみたいな感じ、ワンランクアップです、はい、あ、住友生命ですね、じゃあね、そういうことですもう考えが一気に変わりますね、はい、ということでございます。これはアセンションではないと今太郎さんからあのちゃんと出ました、はい、答えが、ということで、入れ墨肉坊さん、アセンションではないんですよ、アセンションではございません、はい、またお待ちしております。アセンションできれば魅力の世界が来ますから、皆さんね、あ、なるへそね、はい、はい、まあまあまあ、なるへそですよ、なるへそですからね。じゃあ続いていきましょう、はい、ただいまのメール、協議の結果アビスゲート行きとなりました。送ってくださった黒焦げのお弁当箱さん、ありがとうございました。そして悔い改めてください、ということでね、ということでね、黒焦げさん、まあ、個人名出しまくりの、はい、イジリーの、イジリーのね、気持ちいいのダッチューの、おー、ダッチューので来たか。そして最後はもちろんこちら、はい、せーの、ポッチーノ。そっちか、うん、いやそっちかって何いや、トツギーノで来るんかなと思って。いや違う、これポッチーノ、あ、知らん、はい、あの漫画太郎先生の漫画で、あの精子か、精子飲みたいってポッチーノって言ってめっちゃ汚い男が、汚いおっさんのなんかちょっとやめてもらえますかね。そういうちょっとプレイボーイでやってて一瞬だけ、ちょっとそういうラジオじゃないんでやめてもらえますかね。ポッチーノ、ちょっとやめてもらえますかね。ポッチーノ、ポッチーノはやめてもらえますかね。いや、ピッツァね、いや、ピッツァ、ね、それポッチーノやね、ポッチーノ、あれやろね、オーバーレアということでね、はい、黒焦げさん、はい、まあまたアビスで呼びますんでね、はい、アビス溜まってきました ね、いいじゃないですか、またよろしくお願いいたします。お願いします。ということで、はい、いつか誰かを逆指名、姫ちゃんでした。懐かしい。姫ちゃんいじっちゃった。懐かしい。お会いしたこともないのにね。同期ですよね、あなたも多分ね。ちゃんかな、はい、同期かな。今年の R1 出てましたね。あ、そうなんや。普通になんかおばさんになって。待って、もう10年ステフさんがむっちゃツイートしてた。11年ぐらい前でしょ。嘘だと言ってくれって、もうギャルじゃないねん。じゃあ、いきますね。続いて。はい。喧嘩ラジオ宛て。はい。小野さん、太郎さん、こんばんは。こんばんは。ズンズンポイポイに新メンバーを一人加入させてトリオにするとしたら誰を加入したいですか。明石家さんまやビートたけしといったような現実味のないものではなく本当に加入できそうなレベルの人で教えてください。ケンカラジオネーム、ベージョンマスター、面白い質問ですね。シンプルで面白い。これはもう昔から俺らずっと言ってるよね。はい、あの木沢ですね。木沢、あ、俺も今頭に、うん、木沢入れるとしたら木沢しかいないんですよ。うん、今何やったっけ、鬼としみちゃんの木沢か、鬼としみちゃんの木沢、結婚もしてね、まあまあ感覚とか全部一緒なんよね。昔はだって3人でよう一緒に乗ったね、うん、3人で練習場所に、毎日のように、あいつトリオとか組んだりしたけど絶対さ嫌われてるからさ、トリオとかでもあいつ一人だけいじめられんねん、こっち組んでな、終わった後そうそうそう、でそっからずっと話して毎日3人でおったな、うん、仲良かったよ。ほんでやっぱ木沢を
入れられへんっていう決定的な出来事が起こってしまって、ラジオで言ったかもしれんけど、その、うん、急に俺んちでみんなで飲んで、おのちゃんちょっと布団で寝るわって、ね、まあ、キザハがなんか布団入ってきて、そう、体をこすりちんちんやで。まあ、トランクス入ってパンツ入ったけど、パンツ入った状態で人の僕の足をその挟むねん、股で。でずっとこすってきて、ちょやめてやほんまっつってさ。でみんな別に見てへんねん、そのなんか。で、小野さんマジでいけるんですよ、俺。俺マジで小野さんやったらいけるんで、ほんまに小野さんっつって。で寄ってへんねんな、あいつ酒飲まれへんから。俺は寄ってても眠い眠いっつって。ほんでパッて見たらな、あの門田がチンコ丸出しでずっと立って、なんやねんあの家きしょいな、門田ってでかいやつが立って、山口亮さん誕生日祝う言うてるのに全員なんかチンコ出してっていう決定的な出来事があったんで、もう木沢は入団拒否ということで、はい、それまではね木沢が入れたんですけどね、はい、それ以外だって入れるって人とも入れるとか入れたいというか、まあ別にもう会う人がいないですよ、まあそうやな、我々みたいな、僕らも長いことやってもうてるんでね、一人バキの話して一人スピリチュアルの話してこんな気持ち悪いあでも神崎海洋いやいや神崎海洋ずっとロマンサガの話してきたよ、面白いですよこのゲーム、面白いですよ、うん、このライブ呼んでよって言うから話して、あ言われた、全然ロマンサガ興味なちゃうでって言ったらちょっと怒ってたもん、じゃあ使うなみたいな、どういう名前やんなみたいな、えこれじゃあ間違えてくる人絶対いるよって言われて、まあまあまあ そうやねんけどって説明したら長くなるから、でもあいつのネタ多分受けるで、受けると思う、あいつちって足をしてやけどな、ね、ということでね、今のところはまあ昔からまあ木沢ですけど、木沢がなくなったら今だとまあ神崎海洋ですね、海洋ですね、はい、ということでございます、神崎海洋ぐらいしか、ね、神崎海洋入れてグレイテスグレイテイストヒッツのミトちゃんにネタ書いてもらってね、ああいいじゃないですか万全の状態にして ねそうしましょう、というわけでございます、ベーションマスターさん、はい、ありがとうございました。こういうシンプルのいいですね、なぜ香西変えようかっていうと、はい、やっぱ男臭いネタするんですよね、はい、男受けしそうな、そう僕ら完全そうじゃないですか、いつも、はい、本当は女子に受けたいねんけどな、ね、ちょっと最近僕らも、ね、見栄えも綺麗になってきたんですけど、やっぱまあね、香西君今でも汚いからこの間学ラン来てたな、なんか昔の学ラン男塾みたいなネタしてたな、うん、その前幻想水光殿のネタするっつった、そこいつはほんますごいな、年一緒ぐらいやろだってな、年はそうや、あのね俺らの1個に超えちゃうかな、香崎くん、香崎海洋、前ロックマンの服着て受付してたな、受付してた、ここ全身ロックマンで銃もつけれる手にでネタすんのかなと、ただの手伝いやってんの、そうあいつ何やねんここでボケなきゃ意味ないっつって、いやそれいらんねん、その何の話してんのかなと思っててん、その受付してずっとなんか結局ね、年上の女性にモテますね僕はなんか変な女芸人ずっと喋ってで、あともう人生なんかやっぱ年上の人にしか僕はやっぱ興奮しないですねずっと話して、ハンマハンマですから、年上ってだってもうあいつ40ぐらいは年上ってなるとハンマハンマですからね、あれが伝説の、さあ続いていきましょう、件名、なんで吉本辞めたん、ほうほう、皆様こんにちは、はい、最近メールが増えてるようで2時間超えの収録お疲れ様です、はい、ギャル猫さんもなんぼ暇や言うても編集やらない、編集やらなんやらご苦労さんです一言多いですね、ねちょっと失礼ね、はい、喧嘩ネームトンカン警報です、トンカン警報来た最近、さて性癖っていっぱいあるし人それぞれ好みもあり面白いですよね、そうですね、私の場合は割と普通で熟女かっこ58歳まで、はい、でデカパイで乳輪はデカめのピンク、はい、マンゲは濃いめで脇は綺麗なぽっちゃり気味ランチ済みの小汚い子供部屋で膝枕されながらのパイナメ手こきが好みです。こいきしょいな。2行、1行半やったけど、だいぶきしょいな。そう、ほんまに。続けます。はい、続けてください。もう少し、はい、匿名のラジオなので、気をてらった性癖でみんなとは違う感を出したかったのですが、これが鈍感のリアルです。はいはいはい。でも、今チャレンジしようとしてるジャンルがあります。おそれは BL かっこボーイズラブですこの前のタロちゃんのスピリチュアルの動画を見て、はい、何か目覚めた感覚を覚えました、いやその意味でやってへんよ俺それは内容があまりにも見てられなかったことによる共感性羞恥心のせいかと最初は思っておりましたが、はい、動画を閉じてもドキドキが収まらず気づけば四六時中タロちゃんのことを考えては悶々としております、ちょっとやめてくださいタロちゃん、はい、付き合ってとは言わへんけど、はい一回だけ絡まへんかちょっと気持ちよトンカンの初めては太郎ちゃんに捧げたいねん、はい、てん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 ちゃういらんねんこんな、小野ちゃんにはその様子をニコ生配信しながらにぎやかしのために汁だけ陽さん出してほしいなんで俺が汁出さなあかん汁だけ陽さん出してほしい、まだ気に向いたら連絡しな最後に質問です、はい、皆さんの好きなシチュエーションは何ですか、はい、チンチン向けてる状態でそうしてください、ね、うるさいね、チンチン向け
本館警報ですからね。アビスにせいやこんなもん。アビスでも読まへんわ。好きなシチュエーションですか。はい。あ、僕最近言ったじゃないですか。シチュエーションというか、はい、一番エロい多分、はい、状態ってこれやっていう。はい。あのね、野球のあの優勝記念のビールかけの。アナウンサーが行って、ね、どうでしたかってこう喋ってる最中に、うん、わーってかけられて、はいはい、目閉じながら、ちょっと、わかんないです、なんなんですか、はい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 、飲め飲めって、優勝嬉しいですか、嬉しいよーとか、ずっとあの、はい、かけられてるのが妙に興奮した、うん、そうですね、いいですね、はい、そうですね、という感じです、僕は。はい、太郎さんはシチュエーションですか、うん、そうですね、シチュエーション、好きなシチュエーションって、そなんかでもちょっと最近人妻に興味ありますよね、やっぱし。あ、ほんま。そう、やっぱ同級生が人妻になってるわけじゃないですか。同級生どころか年下はもう結構人妻やで今の時代。そうなん。いや、そうよ。だってわしら35やで。あ、そうなん。もうとっくに結婚してる人ばっかやで。35やったのか、はい、38ぐらいの感覚でおったわ。あ、上だったんですか、はい、だとしたらもっとずれてますよ、あの感覚。あ、もっとだから下にいますよ、だから人妻。すいません、ええ、人妻ってなんか、あ、人妻さんって、でもね、人妻もね、なんか人妻は何がやっぱその子供、ああ誰かのものっていう、いつも、ね、まあ、みんなそういう感じやな。労働行く時にね、うん、近所のファミマの前で絶対同じ時間に見る人妻の人おるんですけど。人妻って分かんの？あ、もうそら、あの赤ちゃんのあれ持ってるから。赤ちゃんのあれって、赤ちゃんっていうか子供乗せる、ああ自転車、ね、自転車で、ね、多分子供、赤ちゃんの送り届けた後なんやろね。送り届けた後、あそこが唯一の一人でおれる時間なんかもずっと LINE してんのよ。 LINE か分からんけど、だからそういうなんか俺誰かやらしい LINE してんのかなと思ったりして、あの瞬間だけ。一個だけいいっすか、はい、通りすがりで見てる感じじゃないっすよね。あんた多分ずっとそこ、あんた立ち止まって見てますよ。いやいやいや、ちょっと待ってください。絶対違いますよ。 LINE って一回言いましたね。 LINE か分からへん。いや、ちょっと待って、かか 俺ちょっと一個分かった。あんた悪い癖あるやん、はい、人の携帯覗き込むっていう。あんた後ろにおるな。その女子の、その人妻の後ろにおるな。分からへんよ、それは。 LINE か分からんけど、なんかずっと必死に売ってるから、打つポーズは分からん。バババ バってなんかやってはるから。いや、分からんで、ゲームやってるかもしれない。いや、あの瞬間が多分あの人な。 LINE やった時の方が興奮する。そう、だって絶対さ、旦那じゃないやん、絶対。まあ仕事行ってる可能性あるもんな。不倫的なことをしてるって考えたら、多分年も、まあ、年下やろなって感じで。じゃあ太郎さん、それ多分ね、一つ前じゃなくて不倫じゃないですか、興奮してるシチュエーションって。はい、不倫でしょ。いや、不倫はでも、隣風はやっぱしさ、ダメじゃないですか、このご時世。リンフビズキットはダメですか。リンフビズキット、そう。リンフビズキットダメじゃないですか。ダメですか、やっぱ、はい、だからこそ興奮するんですかね。なんですか、リンフビズキット。リンフビズキットっていう、はい、あのバンドがいて、その人が不倫をリンフって言ったから、とっさに僕がリンフビズキットっていう言い方に変えたっていう。あのかまぼこさんみたいなことしてます。そう、今なんか2人がすごい頭良かった。回転早かった。虹の黄昏バリに。審査のこともギャルさん P38 っていう、はいはい、今日は早い。ちょっとなんかいい感じで今来てるわ。波動乗ってる。波動拳ね。いや、それは別に弱いよ。波動ラッシュって知ってる？知らないさ。いや、知らない。めっちゃ画面かっこいいね。こうふわって激がなって波動拳打って波動ラッシュってめっちゃかっこいい。知らんねん、すいません。はい、まあシチュエーションはそうっすかね。ちょっとその人妻とかやっぱ興奮しますよね。ギャルサーさんはマジで聞かないでほしいんですけど、うん、じゃあ聞こえるように言ってね、じゃあみんなに、うん、この間 YouTube でたまたま見つけて、うん、めちゃくちゃエロと思ったのが、なんか海外で、うん、その なんちゃらチャレンジっつって、はいはいはい、普通に YouTube で出てるんですよ、うん、カップルで撮ってるみたいな。チャレンジしてるやつ、うん、遠隔のローターをもう普通になんかそれ YouTube で OK な、 YouTube でいいの、まさか物が見えへんからか。ボタンを押してその人が反応するだけなんで、嘘の可能性もあるもんね。まあまあ物は見してへんからってことか。はい、それ興奮したの。めちゃくちゃエロかったですね。オス側になりたいってこと、じゃあギャルさんは。そうですね。ああ、だから、じゃあ制服欲があるってことか。それ見てこの前遅れた、あれ、じゃあ編集上げんの。いやいやいや、すいません、ちょっと長くて、いや、これ携帯で打ちながら、あの今消えましたっていうのは、あのその動画消えちゃって、あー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 、そういうこと。ギャルさん、あの後ですね。いや、あの後みんなYouTube で見てるの。寝ろ、疲れてるはずやねん。どこどういったらあそこ繋がるの。あ、そうなんや。制服欲がちょっとあるのかもね。そういうね、まあ、男には必ずあるっていうからね、はい、でもダメですからね、不倫は。絶対僕はしないです。不倫はそれダメ、まあ、そうだって面倒くさいし、その相手の旦那にしばかれるかもしれないじゃないですか、うん、
いや、そっちをビビってんのかい。いや、俺手出すんだ逆に。俺冷静に人としてってことでしょ。それは結局人としてダメだよってことでしょ。そうですね。誓いを交わしてるわけじゃないですか。そうですよね。愛しますかっつってみんなお祝儀も渡してるんですから、まあ、今何手こきの動きでよかった。お祝儀のあとお祝儀のジェスチャー手こきな。そうこれお祝儀手こきやね。きしょごめんな金ないからこれでいいっつってきしょごめんな言うてやってんねいつも。勘弁の伊藤ちゃんやん。いややめあれはほんまに手こきもせえへんねってことでね、そういうステーションありますよね。まあまあそういうことですね。ね、ありますよ。さあ繰り返さないですが分かったでしょうか。お風呂とかもいいですよね。あ、お風呂もいいですね。一緒にお風呂入るとか。キモいですね。ごめんなさいちょっと。いや俺は好きやから大丈夫。すいません。俺はマジで好き。恥ずかしい。今の恥ずかしかった。普通にお風呂がいいですじゃあね。なんかね。はい、ということでございました。はい、トンカン警報さんありがとうございました。はい、またお待ちしております。またお願いします。さあ続いていきましょう。はい、ランクルよりでかい鉄球で桂小枝のおもちゃコレクションをぶっ壊す。そんなことすんだ。新立さんこんにちは。お、こんにちは新立さん。お、新立さん。お、新立さん。お、ねえ新立さん。こんにちはこんにちは新さん。お、ああ、もう新立さん。新立さんってば。新立さん聞こえてる？これ何これ？これメールちゃんと送れてるんかな？これなんやねんこれ。こんにちは新立さん。いつもすっごくすっごく新立さん。なんやねんこれ。いつもすっごく本当にすごく。もうええって。新立さん。新寮。新寮さん。新立寮さん。新立寮さん。こ。新立さん。ジャルジャルさんのネタ。何これ。新立さん。こんにちは。はい、あなた本当に新立さんですか。近所の図書館がルンペンアベンジャーズのねじろになっているすごく嫌です。千葉のいいところを教えてください。白人ババ白ババ、ね、面白い白ババ、いよいよ手法を変えてきましたね。ネタや、完全なネタやこれは。形変えてきてる、ね、そういうの知りたかった俺は。形変えてきてる、ね、形変える人はね、ソニーのマネージャー大好きですからね。ね、すでに新しいことや。これは素晴らしい。ショーレース1回戦敗退やつはすぐ捨てろ捨てろと。2回戦3回戦まで行ってても捨てろ。こういうことですよね。純潔からやとね、うん、もうそう新しすぎます。ちょっと、まあいいじゃないですか。新寮に来てます、はい。千葉のいいところ教えてくださいっていうね。ああ、ディズニーランドがある。うっす、なんやこいつ。ちょっと待って。インキャラ確定。ちょっと待って。いやでもまああれをこそもないから。まあそうやね。まあそうか。うん、大喜利の答え出したやん。びっくりした今。ということで白馬さん。頭どつかれた気分。ディズニーランド行ってください。なんとかね。またねメール送ってください。お待ちしております。まあそうか。ありがとうございました。小木の答えやな。ええ。そのディズニーランドやもんな結局ね。さあ続いていきましょう。はい。県名。うわあこれなんて読むの？なんでうわあ行くや。うん。行くか。行くかな。行く。県名。行く帰らぬ。行く帰らぬ男だ俺は。さようなら。なんかのあれやんね。え丸一ときだ。はい。阿佐ヶ谷のセックスピストルズさん。ほう。練馬のクリームパイさん。ほう。千葉のエンジェルウィングさん、お、こんばんは。かっこいいね。100% 片思い。ベイビーI love you so 好き好きベイビー。ちょっとこれなんかの歌か。グッド迫れば無理無理ベイビー。何の歌ですか。いやこんな歌あったかな。分からんね。分からんか。はい。続けます。すいません。それではここでクエスチョン。はい。以下の文章はある特攻隊員が特攻前に残した遺書だと言われています。この遺書を読んで。岡崎太郎氏35歳、はい、SMA 所属、はい、が言い放った言葉を予想してください。僕はもうお母さんの顔を見られなくなるかもしれない。 お母さんよく顔を見せてください、はい、しかし僕は何にも肩身を残したくないのです、はい、10年も20年も過ぎから肩身を見てお母さんを泣かせるからです。 お母さん僕が安倍のを去る日自分の家の上空を飛びます。これはね、それが僕の別れの挨拶です、はい。それではご回答お願いいたします、はい、ちょっと待って、これどういうこと。えこれで太郎が何を言うかってことだよね、はい、うん、僕はね結構これはねボケれないからね、床大は。いやボケあがんからな。僕は床大のすごいあれなんで昔から勉強はしてるんで。じゃあこれに対して太郎さんは何と言いますか。はい、はい、えこれ予想するんじゃないの、あなた方が。じゃないの、あ僕が予想するの。あじゃあこれ俺読んでもってあかんのかな。なんかそんな感じじゃなかった。え俺読んじゃ、これを読んで僕が答えを予想するのか。どう予測してくる。わごめん答え見えちゃった俺。じゃあ太郎さんが読むべきやったか。はいってことやな。えじゃあうわこれもう今からじゃあ完全にもう
やらせやけど、はい、ボケる派、はい、その手紙を読んだ時の太郎さんの、はい、回答です。ごめん、もう一回読んでもらっていい？はい、僕はもうお母さんの顔を見られなくなるかもしれない、うん、お母さん、よく顔を見せてください。しかし僕は何にも肩身を残したくないのです。10年も20年も過ぎから肩身を見てお母さんを泣かせるからです。お母さん、僕が安倍のお去る日、自分の家の上空を飛びます。それが僕の別れの挨拶です。それでは太郎くんへのご回答をお願いします。太郎ちゃんがお母さん幸せにするで。いやいや、まあ、ほな行くなってことやな。ほな行くなってことやね、はい、傷つけもしないからこれ。あ、いいじゃないですか、はい、なぜなら僕の おばあちゃんの弟、ね、特攻隊員やからね。そうなんですよ。あんま言ったらあかんなと思って。そうなんですね、これあんまこう、うん、特攻隊のネタでちょ、僕ら我々はちょっとね、答えは何なんですか。これがほんまのメドロア。いやーって、あの勃起させたペニを客前で本気で殴りつつ言う。これもあのアビスちゃうこれ。はい、さあ、続けます。はい、小野総長かっこザ・小野の曽祖父、はい、あなたたちが命がけで守った日本国は今このような下劣な芸能を人様の前で披露する者たちがラジオやテレビ受信機を通して日本全国へと強制配信を繰り広げております。いやいやいや、このようなふぬけた輩がカッポする世の中はあなたたちが命がけで守る必要がある未来だったのでしょうか。俺らは やりたないよって方やで。今こそ現代によみがえり岡崎太郎に天地を下していただきたい。なんでやねんな。そしてつい先日私は中島貞夫監督のセックス三部作の3作目、うん、セックスドキュメント正当作の世界を鑑賞しました。本当にそこには日本初の性転換手術を受けたとされている銀座ローズさん、そのお弟子さんたちがモザイクもなしでインタビュー映像に登場しておりました。私は普段からホラー映画やゲームなどのグロテスクな描写は何も思わず見れるのですが、この映画に収録されているお弟子さんの性転換手術シーンはさすがに目を背けたくなりました。70年代の医者って外科手術するときってゴム手袋しないんですね。もしよろしければクリームパイさん、僕ですね、はいはいはい、インディーズパパに、いや、うちの親父のことインディーズ、兄弟やけどお父さんはインディーズちゃうよ。いや、別兄弟もインディーズちゃうの。兄弟はインディーズなんやけど、そのお父さんはね、インディーズパパに当時はゴム手袋はしなくて大丈夫だったのかご確認しておいてください。以上、喧嘩ラジオネーム JP。 おう、来た。 PS、 はい、喧嘩ラジオ4校に選んでくれてありがとうな。あ、いえ。それとわしの固定ツイートに父親の墓前で舞を披露する銀座ローズさんの動画載せてるからよかったら見てな。そんなもん固定ツイートにすな。ね、銀座ポップさんのお姉さんとかですか、銀座ローズさん。多分違うと思います。違いますか。はい、銀座ローズさんは違うと思います。違うと思います、多分ね。こっから撮ってたりすんのかな。でもな、いや、そうなんじゃん。年齢的に、年齢的に49とかやから、酒飲ましたらラップできるようになるからな。うん、ネタ中ラップすんのに。そうそうそう、ねーって言うからな。腕動かしながら出ないよねって言うな、お客さんの前で。そうかもね、ほんまにそうかも。ここから撮ってる可能性はあるね。特にじゃあ質問はない。僕はだから、ね、インパパに、はい、インパパにゴム手ぶやってたかどうか聞くと、はいはい、昔はしてなかったんや。いや、俺してると思うけどな、これね。えどうなんやろ、まあ、70年代やもんな。でも70年代としてるんちゃう、その戦争時代の野戦病院とかでもちろんないやろうけど、うん、70年代やと施設もしっかりしてるんじゃないですか。どうなんでしょう。どうなの。だこれがひょっとしたら単純なやらせの、いや、でも手術してるからやらせじゃないんか。怖いな。そうっすか。まあ、とりあえず JP のその、あ、舞披露してじゃあ見てみようかな、この後な。そのそれをね、うん、舞を、銀座ローズさんが舞を、父親の墓で舞を披露してるんですね、うん、やばいやつやな。それでちょっと嫌なやつだよね。まあ、ということでね、はい、まあ、JP さんまた送ってくださいよ。ありがとうございます。え、いつも知識すごいです ね、JP さん、ね、我々もどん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 地層が増えていってますからね。ね、じゃあ続いていきましょう。はい、小野さん、中国産のシワシワの小型犬を骨までしゃぶり新ウイルスを体内で培養しているバイオテロリスト、収録お疲れ様です。そうね、僕は小野さんで、中国産の、あの、これパグのことやな、中国産の。だここは太郎さんのことでしょ。そうです、はい、あんたバイオテロリストですよ。はい、そういうことですね。お疲れ様です。はい、新谷さん、早く逃げて。おい。喧嘩ネーム、
来ないで動物の森です。来ないで、はい、大好き。先週は自分の拙い発明を読んでいただき、いやいやそんなありがとうございました、はい、女ファン行きまくってるオラチパグレイパーの毒人間アダチテの軽い気持ちでいじってしまったこと大変後悔しております。そうそう、後悔しなさい。僕の今一番おもろいキラーフレーズですね。はい、僕のこと好きなのかなと能天気に喜ばれていましたが、はい、その後特に大きな笑いも生まれず、はい、終始膝の震えが止まりませんでした。かっこ CM 出てるメドローは滑ってました。いやそうああいうやつやん。それは小野さんに質問です、はい、太郎さんの弱点を教えてください、はい、太郎いつか芝生よろしくお願いします。嫌いな、ね、嫌いな。まあまあ好敵手になりましたな。なんでまあまあライバルいた方がね、人間は成長しますんで、まあまあ強くなりますから ね、 ね身が高め合ってね。はい、太郎さんの弱点ですか。ないからな。これが恐ろしいことに、私という男は弱点を持って生まれなかった男よ。日本、ああほらな、なんやろ。何今の顔。今一回ピンと張っただけで顔真っ赤やん。今のほら避けんかったよ。今のほらそんぐらい。あ、まあ確か避けはしなかった。防御力も高い。攻撃力も強い。太郎さんね、いきなり髪掴んで。グッて下にやったら何もしないっすよ。そういうもんやん。いたも何もやと無言でずっと地べた舐めてくれますよ。そういうもんやん。だから太郎の弱点は急に髪掴んでそのまま下にグッて下げてください、はい、急に知らん人に会えたとする。そしたらあの、いやいやいや来ないで動物の森やで。それがいやいや街歩いてたら嫌や。いやいやいや、どんな人かによる。でかかったら嫌やし。いや太郎よりも全然ちっちゃい。ちょっとジャンプして髪掴んでくる。いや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 。ということで、来ないで動物の森さんありがとうございました。ありがとうございます。ということで続いてのメールいきたいと思います。はい、はい、行きましょう。件名ズンズンポイポイは2人ともかっこよくて面白い。あららあら。揚げパンに精液をかける。ダッチワイフにきな粉をかける。もうわかるぜ。食欲と性欲を一度に満たすのが面白いと思ってる角男。お思ってる角男。角男か、はあはあ、風俗場に会ったことないけど話したことはある。じゃあ会ってるんちゃう。じゃあ会ってるんちゃうの。ユリアリクさんの単独ライブ見に行ってきました。ユリアさんのプレイヤーとしての能力の高さ、リクさんの大喜利の強さ。おリクさんは唯一のネット大喜利出身の猿ということで今年に普通にテレビ暴れ回りそう。隣でカップルがイチャイチャしてました、はい、理解できました。理解できたのかい。隣の初めてのパターンよこれは。隣の席にフランスピアノの中川さんがいらっしゃいました。お90分の間に持ち込んだ水を16本飲んで紙やすりで歯を磨いてらっしゃいました。そんなこっちゃやろ。少し心配になりました。お iPhone の銀色の部分と木でできたスプーンの持つ部分に油性ペンでメモを取っていらっしゃいました。お宝塚の喫茶店でうとうとしてると隣で宝塚歌劇団のチケットの当落の話してる。お、ベタベタやけどエモい。エモいね。ベタやけどエモい。これがいいよな。スズメバチ見たことはないけど刺されたことはある。母親は蝶々を集めてた。あ僕の一つ目のお兄ちゃんと揉めてた。一つ目のお兄ちゃんも母親と一緒に虫を取っていた。お母親と一緒に虫を取る小6のお兄ちゃんと子供を連れて蝶々取る母親、どっちが変なのか。ポケモンのオンラインゲームを早く家に帰ってやりたかった。小学生以来オンラインゲームやってないや。お爪リプライ爪リプライクソリプ送りたくなるよね。富士山のトイレで携帯いじるババアが。フランスピアノさんと交流ありますか、はい、ファンファン。はい、ね、はい、ファンファンですね。ファンファンらしさ前回 の、 あの、ね、でもなんかやっぱ太郎の一件から、はい、こうちゃんとした文になってね。ねいい、あ、ええ、そう私の意味で ね、 ね、 ね、はい、スピリチュアル、ね、なんか ね、 ね、そういいです。イチャイチャカップル理解できましたって初めてのパターンですよね、これ。みんな理解できへんっていうのに。フランスピアノさんと交流ありますか。あ、もう大親友ですよ、そんなもん。まあでも会ったら喋るよね。ね、ああ大親友。うん、そうライブ何回か一緒に。ズンちゃんフラちゃんの中ですよね。僕らズンちゃんフラちゃんです。あ、実はね、5月にねズンフラっていうライブするんですよね。ズンフラっていう。あの頭の中でね。頭の中です。頭の中でやるんですよ。はい、実際はねしないですけどね。はい。
もうフランスピアなんかね、もう親友ですよ。そうですよ。チャラでとかでね、1回ぐらいやってる、一緒に。チャラで？チャラで1回ぐらいライブ一緒にしますからね。もっと出てるやんな。まあまあ何かはね、ちょこちょこ出てますけどね。そういうわけでございますね。はい、親友です。ズンちゃん、フラちゃんです。ズンちゃん、フラちゃん、連絡先は知らないですけどね。いや、連絡先なんかいないやん。だって、別に勝手に会うしな、街で。そうですよ。うん。そういうことです。ねえ。なんでフランスピアノ急に出してきてんねんな。分からん。あれ最近単独したから。ああ、好きやったよな。単独で見に行ったよな。ユーロライブでね。うん。そうそうそう。ユーロライブかしかもいいな。超満員でしたよ。素晴らしいね。はい。というわけで、借りれるんやな、ユーロライブってね。借りれます。10万ですね。あ、そうなんですか。ああ、詳しいですね。はい、調べたんですか。はい。へいこいたけど。うん。ほんまなの。へいもこきます。あ、そうですか。ということで、はい、ファンファンさん、ありがとうございました。ありがとうございます。さあ、続いていきましょう。件名、樹海より、はい、ケンケンラジラジのザ・小野さん、スピリチュアルーさん、シンダさん、感謝チビクリームです。お、前回行われた喧嘩公演にて、分かったぞ、チビクリームってガンツのチビ星人のことやな、合ってるやろと主張する小野さんがそこにいましたが、当方ガンツを一度も見たことがないので、それは完全に見当違いです。ごめんなさい。質問、いやいや、テレビの放送事故で印象に残っちゃうものを教えてください。残っちゃう、広島人、残っちゃうもの、あ、そうやね、広島の中ね、人やね。感謝チビクリーム、はい、PS パグやっぱり可愛いということで、じゃあね、テレビの放送事故で印象に残っちゃうもの、まあ、あれが有名じゃないですか。何ですか。あの、まあ、あんまり言っちゃダメなんですけど、アナウンサーがの首から下が完全に動かなくなった。あれね、夢よね。あの畑で、あの押し相撲、あの尻相撲をする文化がある、尻相撲祭りみたいなのがあって、はいはいはい、はい、でなんか棒、高い棒の上で2人で尻相撲する、はいはいはい、で負けた方が、そう、下が畑で田んぼ、はい、バチャーンと落ちんねんけど、その人が、アナウンサーがちょっと結構イケイケというか、面白いロケを面白くするっていうのが強い人やって、はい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 、どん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 いろんなロケでエスカレートして、でこれ行かなあかんってなって、うわーって負けた時にジャンプして頭から、はい、あの畑に突っ込んでって、でそこで脊髄やられて、で首から下がもう車椅子。でも確かリハビリして治りはってんね。まあ、治ってんの。めっちゃ時間かかったけどね。そう、あれはブログ更新しちゃったもんね。あれは有名ですね。あれ一番有名。あとね、あの菊間アナのね、菊間アナも有名ね。ビルから落ちるやつとかね、はい、落ちるやつも放送事故やね、完全な。なんかある？あります、あります。まあ、どうせなら面白いやつ言うか。うん、あれはね、なんや、ちょうど、まあ、某団体、有名団体のあれが一番過激な時で、深刻なあれ で CM 行きまーすってなって、 CM 明けが思ったより早く明けると思って、その時に3人ぐらいの人が、だから言ってんだよ今日は寒いってさ、カッハッハって笑ってんのに、つって、はい失礼しましたっていう何の会話してたんだよ、今日は寒いんだよ、3人ぐらい手伝いねえですよねみたいな、ポッ、はい失礼しましたみたいな、これ今でも見れると思います多分。あと野球の NHK の人の、あれホワイトセックス、ね、そうそう、ホワイトセックスってあれあれはシンプル、ホワイトセックス、本日ホワイトセックス、あ、すいません、ホワイトセックス、これも今でも2回言うねん、ホワイトセックス、あれさ、あれはおもろい、普通に意識してもうたんかな、言ったか言ったかで意識して、あれはおもろい、それがそれぐらいですよね。まあ芸能系はいっぱいあるけどね、怖いのあげたらキリないし、まあ、いや気持ち悪いの多いですもんね。ヒロミさんが、若い子のヒロミさんが、あの、あ、客に椅子投げて突っ込んでいくところで CM 入るっていう。あと、あれがトンネルさんで言うと、なんか、こう、外ロケでいっぱい人が来すぎて芝居てるところが有名よな、なんか。サマーズの三村さんが飛び蹴りとか。ああ、そうそうそう、それも有名よな。あの辺かな。まあ、放送事故はうちの弟がすごい調べてるんで、またうちの弟に聞いときます、面白いの。今も俺ら知らんだけで、弟だと知ってる、今時の放送事故あるかもしれんもんね。あるある。今流れちゃう。海外とかも詳しい、うちの弟。うん、もう今なんかほぼないようと思うけど、もしかしたらあるんかもしれないですもんね。急にゲロ吐くアナウンサーのことがね、女性の海外の、うん、なんとかかんとかニュース、ブーッつって。あ、俺一回ちゃんものに見した、あの、家ついて行っていいですかね、女の子が。ああ。うちのお姉ちゃんめっちゃキチガイなんですよ、つったの。普通にキチガイって流れたやつ。で、信じひんかったから。そう、全然信じひんかったので、太郎が撮ってて、映像。見して、つって見て言ってて、で、上でワイプで、あの、矢作さん、矢作さんが、絶対流せよ。
これ絶対流せよって言ってほんま流してんのよ、うん、すごいなあれあれほんまに流してテレビで笑いながら絶対流せ絶対流せよって言ってもちろんテロップこそきちつけてへんけど、うん、ちゃんとうちのお姉ちゃん気違いなんで家来てくださいよこれは知ってる人いればそんな誘い文句やねいいの取れますよってこといい、まあ、でも面白かったよね面白かった普通いい話だったしね、うん、ほんでねそうなんかちょっとやらせ疑惑もあったけどあれ見たら多分ほんまガチでやってるなと思った、うん、あんなやばいやつうちの取材してんねんこれ、ねというわけでね、そうぐらいですね。感謝チビクリーム。あれはパグやっぱり可愛い。ありがとうございます。パグ可愛いね。チビクリームとか言ってるけどさ、はい、ツイッターのさプロフィール見たらさ168センチって書いてたで、はい。チビじゃないね。でもあとあったでしょ。ありましたはい。168もあった？まあギャル差ぐらいじゃないかな。だから俺らと変わらんぐらい。全然チビちゃうやんけ。すいません。うら。すいません。うるお前。すいません。次からチビクリームっていうのはやめろ。すいません。ガッツの。チビ星人で来てくださいね。なんすチビシャトルかもしれん。チビシャトルはほんまにチビやねん。ガタイええけど。そうやな。ということで、チビクリームさんありがとうございました。はい、お願いします。さあさあ、続いていきましょう。さあ。懸命、邪魔だったから道路の展示ブロックをひっぺがしてやりました。お。ズンズンポイポイの小野さんです。おはようございます。ただいまのメール、競技の結果、アビスゲート行きとなりました。送ってくださった、ハムスターの唐揚げさん、ありがとうございました。そして、悔い改めてください。ハムカラス3、はい。まあ、途中まで よく実はね、まあ、いい感じだったんですけど、まあ、うん、ちょっとね、はい、ちょっとした差別、うん、とね、にちょっと近いのがね。読んでてね、あのすごい気持ち悪かったところどころ。ね、まあ、アビス来て聞いたら分かると思うんですけど、これただ質問だけ言うと、はい、あそうそう我々の15日 の, あの銀の卵を見に行きたいチケット取り置きできますかということでこれはねもう毒人間皆様に言います、はい、取り置きできますんでねそうツイッターで連絡くださいあの ここで言わないでください忘れちゃうんで、はい、ツイッターに来てください、はいうん、取りますんでというわけで、ね、金に行きましょうねそう玉金チャレンジなんで ねということでね玉金チャレンジハムカラさんありがとうございました、はい、お願いしますまたお待ちしておりますまたお願いしますということで、ねはい、さあ続いていきましょうはいどうも包茎の皮が蛇みたいに卵を包み込むあごめんなさい、はい、包茎の皮が蛇みたいに卵を飲み込む様をとくとご覧あれジャンボ財閥気持ち悪いっすねでかい壺にくくりつけられた軟体全裸タロヤンが東京湾に漂着なんでやねん 脇腹にはハングル文字で焼き豚と彫られてましたなんでやねん壺の中にはタロヤンが片思いしてるビーチ部出待ち女性から切り取った髪の毛がパンパンに詰まっており海水でヘドロ化しているのでもずくと勘違いする人も多いんじゃないかな図星をつかれたタロヤンは水死体特有の腐敗ガスを肛門から噴射しその場から高速で退散進行方向にいたフェニーのスクリュー部分に突っ込みウルトラミンチになるこれ待てこれバラバラになったタロヤンをビーチ部出待ち女性の髪の毛を糸にして縫合してくれる人が現れないかなとジャンボ財閥家でゲームボーイアドバンスのロックマンエグゾをしながら願っておりますいやもうふざけてるやん質問ですふざけてますね最近読んでる漫画は何ですかいやいやというねふざけ結局これロックマンエグゾしながら片手間やろしかもロックマンエグゾおもろいかアドバンスのアドバンスねめちゃくちゃ古いやつやろアドバンスやからね漫画最近読んでる漫画ですか、はい、俺こ東京来て漫画一冊も買ってんなちゃんとしてあ買ってはってことかあ俺はあの、まあ、思い出食堂はねずっと読んでますんで、はい、思い出食堂読んでますんで皆さん僕今ヤングマガジン毎週買ってましてそれ、まあ、そうかじゃあヤングマガジンの漫画は全部読んでると読んでんでヤングマガジンで今面白いのがありますね、うん、なんかワンピースは俺読んでるごめんね、うん、あそうやワンピお二人はほら、うん、ワンピースと今日はワンピースの話なさってないですけど今週号はお休みでした。そういうことか。先週号でこうやってるとこで終わってるからな。あ、富樫源氏が？なんでやねん。富樫源氏、油風呂な。違う。そうですか。光月おでんは、あの、はい、あれです、五右衛門風呂なんで。あ、すみません。油風呂はもっと上です。すみません。だから富樫源氏の方がすごい。すごいやん、じゃあ。富樫源氏の方がすごいから。なんか血で出てるよ、富樫さん。あの、鼻血で。こう、自分の腕、身の腕の皮ちぎりながら、こう、油風呂耐えるっていう。油やからな。油やからな。で耐えたぜっつってそれであの秀丸が、はい負け認めんねんけどさあ耐えたで次はおめえの番だっつってどさり倒れたらパッて見たらもう秀丸坊主にしてこれからよろしくお願いしますって言うの
速攻謝ってんねん坊主にして。男塾、うん、実はあれ実はです。実はちゃうわあんなもん。違う違う、この話はやる、はい、あなたのじゃあおすすめ漫画言って。俺らのはもうみんな有名すぎるから。おすすめ漫画ですか、はい、ヤングマガジンの。僕ね、あのね、あのあれ花澤健吾さんでしたっけ。はいはいはい、花澤健吾さん何でしたっけ、あれか、アイアムヒーロー。あ、アイアムさん、その人がアンダー忍者って書いてるけど、エコダの話やね。え、エコダの、ほんまに街もエコダの街をまんま書いてて、俺エコダよう通るで。それが面白くて、あのエコダの有名な居酒屋とかも出てきたり。3人でエコダ行こうや今度。この後行くか。いや、この後はいいですけど。はすいません、もともと陸軍中野学校みたいなのがエコダら辺にあったみたいな話で、あ、ほんま、そこに忍者が実は残ってみたいな話、これ面白くて、うん、え、俺今日何もないからさ、この後3人でエコダ行こうや。まあエコダはまた今度行くとして。あと里のファニーも面白いですよ、ちょっとエロくて。あれ書いてた人です、マガジンで、あの飛行機が変な島に不時着してサバイバルをやる。ロスト、ロストじゃない、あ、これアメリカのドラマやった、海外ドラマやった。そう、俺マガジンっていう、そっかそっか、マガジンでなんか昔あったやん、修学旅行生の飛行機が、そんなし、てかマガジン読んでへんもん、わし不時着してちょっとエロいやつ、それ書いてる人です。デストロイ、サタノファニー、あれ何やったかな、ちょっと今やねんけどな。山田先生のサタノファニーも面白いですし、もう戦国もそろそろ佳境やし、ちょっとヤンマガっすね、僕おすすめしたいんは。ヤンマガ自体を、はい、あとはドンケツですね。あ、ドンケツ、あれはちょっと進めてる、はい、ギャルさんも聞いとく、漫画好き。あ、ギャルさん漫画好き。あ、なんかこの間漫画喫茶で、うん、あ、これ読んでなかったらジャンプ読んでる人にちょっと、お、救済したまま別紙に移動したディー・グレイマンっていう。あ、あれ別紙に行ったの、はい、あ、ディー・グレイマンね、はい、知ってる知ってる、が続いてたの。あ、そういえばディー・グレイマン読んでなかったっ、続いてんねや、はい、見たらめちゃくちゃ面白かったっす。あれ、そっか、終わったんじゃないよ、アニメは見てたよ。ニルギルスっていうね、バンドがね、オープニング歌ってましたから。あ、そうなんですか。あなた好きです。広島やったら朝5時からやってて、で、私朝6時からね、工場で働いてたから。めっちゃ前やったもんね、あれ、うん、覚えてるわ。ディー・グレイマン、そうなんや、やってんねや。俺アニメから入ったけど、アニメです、結構なんか面白かったな、うん、漫画のこういうワイワイした話がいいですよね、なんか子宮がどうこうより。じゃあ最後に、じゃあ僕がね、はい、ブックオフで働いた頃にね、はい、問い合わせで外国人がね、アイアムヒーロー問い合わせ来てくれた時の発音だけ言いますね。アマヒロ。はい。すみません。アマヒロ。いや、まあまあ、あ、ちょっと分かんないですね。アマヒロっつってるな。今すごく人気。え、なんですか？アマヒロ。アマヒロっつってるな。アイアムヒーローやって。デグラマン。アマヒロ。デグラマン。アマヒロ。デグラマン。ヤマヒロ。おい。あ、ごめんなさい。アナウンサーやった。おれ。あの関西で一番面白い。そう、一番面白い。ハゲのアナウンサーの人。ハゲ界で一番面白いアナウンサー。アナウンサーの人。知らんか、山広さん。これ関西の毒人間やと全員わかるよな。こっちの人は絶対わからんから、山広、ね、山広さん。ビアガーデンよーんねん。いろんなビアガーデンよーんねん。酒好きやね、あの人。声もええしね。さあ、ということでね。はい。行きましょう。ジャンバツさん、ありがとうございました。ありがとうございました。まだ太郎の情報お待ちしてます。でも片手前で、ね、この人。じゃあ、続いていきましょうね。ロックマンエグゼやってるから。件名、はじめまして。小野高秀さん、はい、岡崎太郎さん、はい、新立亮さん、はい、こんばんは。こんばんは。たまたま YouTube のおすすめに出てきたため、このラジオを数回聞かせていただきました。あ、そんなことあるんですね。何なんですか、このラジオは。ええ低俗下劣極まりない最低のラジオです。いやいやいや。メールの内容に関しても、女性をバカにするような内容が多く。いやいやいや。大変不愉快でした。いや、それはしかしクレームですか。メールは匿名ですし、はい、許しがたいですが、仕方がないです。はい、私が最も腹を立っているのは、はい、パーソナリティである、はいはい、岡崎太郎さん。ちょっと待って。あなたです。してくださいよ。女性の前で女性器の名称を連呼したり。それは申し訳ないです、はい、もしも議員になった際は、はい、世界中の女性をショートカットにしてそれを見て G 恋をするとおっしゃっていましたね。岡崎さん、私たち女性を何だと思っているんですか。すいません、すいません、はい、私たち女性は2020年になっても男性の求める姿でなければいけないのでしょうか。いやいや、そんなことはない、すいません。女性は自分の好きな髪型にすることさえも許されないのでしょうか。はい、すいません。この男婚至上主義を掲げ、はい、はい、男尊女卑を2020年になっても行っている最低のラジオが今すぐ終わることを願っています。いやいや、すいません。足立ネーム、はい、有限受精女。無限射精男やないか。無限射精男や、これなんて。足立ネーム、足立ネーム、うん、有限受精女。無限射精男やって、これ
あいつアビスばっかりから名前変えてんねん。いや、にわかには信じがたいんだ。いやいや、無限射精男や。いや、僕は有限受精女さんがいると思ってるんだけどね。いや無限射精男や。あ、どうなの太郎くんは。この人は無限射精男だと思う。あいつがアビスばっか食らうから手法変えてきてんねん。無限射精男や。でもそれはさ、結局自分が否定されてるからさ、はい、それでヤッキーになってるだけじゃない。いやいやいや、そんな何なんですか。これ無限射精男でしょ、これ。何なんですか、あなた。いや、俺は信じるぜ。いや、そう、ま、確かにね、この俺は足立ネーム有限女性女がいると信じるぜ。確かにこの方が言うように女性の前で女性器を連呼するなんてこともありました。確かに。まあただ俺は太郎さん守りたいから、はい、太郎さんそんなこと言ってないぜ。はい、そうですよ、言っといてください。はすがないでよろしく。いや、もういいわ。トップさん、刑事さん、俺何もやっちゃいねえぜ。そうや、ボケなかったよあれ。恐ろしいことに4分間ベーコン盗んだとかいうネタ。そうそうそう。ベーコン1分半で終わって、ベーコン盗んだっていうのをなんかやってないっていう。俺はやっちゃいねえぜ。最後に、あ、なんかポケットからベーコン出てるな、すいませんでしたみたいな変な全部自分で終わらして、あれこれ聞いてて怒られたらおもろいな。いや、そっこやめたもの。その後なんか揉めて、うん、揉めて、うん、お前一回も手伝い来てねえなって平井さんに言われて、うん、あ、行かなくていいと思ってるんで。ほんでやめた。じゃあ首ねって言われて。そうやな、首ねって言われたな。人生で初めてちゃんと首になった人見たわ。こんなすぐ首になるんやと思って。あっから首の人はよう見るようになったけど、あれが初めてやった。ということでね、はい、足立ネーム有限受精女さん。いや、無限射精男や。あんたの言ってることは正しいぜ。まあそうですね、すみません。またな。はい、まあ、僕も非がありましたね。まあね、確かに、ね、あんたの言っちゃいけないことだから。はい、さあ、おめこうつったらね、ダメですよね。ちなみに流行語ワードに入ってましたよ、おめこ。いや、入るな、あれ。あれ選ばれたら最悪やね。最悪や、あの若き日の太郎やから、ね、これそのやってくれてる、まあ、はい、まあ、ツイッターアカウント言ってもいいよね、露天さんね、はい、だっておめこおめこおめこ決まったらさ、それ発表せなあかんね。自分のアカウントでこんな地獄ないと思うで。私のせいですか。いや、あなたのせいよ。なんでなんですか。君を喜ばそうと思ってね、そもそもナンバーパークスでやったことやから。やったら近くでやれ、遠くにいくら一人でこうやってやれ。ちょっと小野さん行ってきますわ。雨かな。ちょっと左行くね、やっぱ。いや、ちょっと分かる。はは言ってるから。それはなんか俺おかしいね。俺の体の何か重心がおかしいんです。左だけなんかでかいピアスつけてんじゃん。あの時ピアスつけたもんな。雨か。いや、違う違う。さあさあ、こんなバカ話いいですよ。はい、そうですよ。行きましょう。メール行きましょう。はい。さあ、続いていきますね。はい。知人が、はい、近日お腹を壊し、はい、原因は何だったろうと考えていたのですが、はい、その時に危険な食べ合わせについての話題になりました。ほう、ほうれん草とベーコンは一緒に食べてはいけないんだよと言われ、はい、ほうれん草とベーコンのパスタとか食べている気がすると驚きました。ほう、そこで調べてみると、ほうほう、意外な組み合わせが実はダメだったことが分かりました。そうなの。食べてはよくない組み合わせは以下の通りでした。はいはいはい、まあ、何個かあります、読みますね、はい、お酒プラスからし。あ、ダメなんですか。へえ。あ、そうか、おでんにつけたいとかないの。茄子の漬物プラス冷たいそば。ダメなんですか。レバープラスみょうが。これはやらへんから、ちょっと。トマトプラスきゅうり。そうなの。サラダやん、こんなん。豚肉プラス冷たいそば。いや、だって、ま、こんなんも冷製トンシャンそばとかね、まあ。カニプラスカキ。まあ、ここはまあ、そんな。うなぎプラス梅干し。まあ、ここもそんな大丈夫かな。天ぷらプラススイカ。まあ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 。コーヒープラスプルーン。ほう、大根プラスしらす干し。ほう、ほうれん草プラスベーコン。へえ。トマトときゅうりはサラダに入っているし、はいはい、大根おろしとしらす干しを薬味に使うこともある気が。ほう、プルーンを食パンと食べてコーヒーを飲むなんてことも、ね、うん、腹痛を起こしたりする危険性がある組み合わせもありますが、お互いの持つ成分が反応することで相殺し合ってせっかくの栄養が取れなくなるという悪い組み合わせのものもあるみたいです、はい、この程度のダメな組み合わせはそこまで深刻に考えなくてもいいのかもしれませんが、はい、とても深刻なのが薬と一緒に飲んではいけない飲み物です。はいはいはい、はい、これは間違えると命に関わる危険性があります。薬と一緒に飲むと危険な飲み物は薬と、ほうほう、薬と飲むときにこれで水以外でこれと飲んだらダメっていう、はいはいはい、牛乳、まあなんか、分かるような気がする、グレープフルーツジュース、あ、ダメなんや、アルコール、ある酒はね、スポーツドリンク、スポドリはダメなの、コーヒー、コーヒーあかんのよ、炭酸飲料、ほう、そしてなんと、うん、納豆、揚げ物、
がと一緒に摂取するのも危険なお薬もあるそうです。そうなの、はあ、スポーツドリンクのペットボトルしか手元になくて、うん、それでお薬飲んだことは何度かある気がします。いや、なんかそんな炭酸ジュースとかももしかしたら反省と。そうですね、薬を飲まなくてもいいように健康的な食生活を目指して、万が一お薬が必要になった時はお水で飲んで、正しい用法用量を守って健康に過ごしましょう。なんかいい知識をすいません。ラジオネーム、はい、表情中出し毒殺レイプ。なんやねんお前。なんやこいつ。俺もちょっとおもろくなってて、ね、一夜じゃないか。お前笑ってもうたやん。iPhone から送信。いやいいもう消せそれ毎回。俺何回も言うてやろ。もうなんなんこれ。まあこれでもほんもうこいつこれ言いたいだけやろ。表情中出し毒殺レイプくんね。表情中出し。まあでもこれこれちょっと待って。毒殺くんこれ嘘の情報じゃないよね。これそれちゃんとした情報、まあ、まあちゃんとしたっぽい。毒殺くんはそれまでは絶対ボケないって、うん、ちゃんとした、ね、うん、情報くれるっていうから。うん、毒殺くんって言うな。ちなみにこのコーヒーとおさあの薬って、はあ、多分ねほんまにあかんと思うね。カフェインやから。昔ぶっここれ話したのブックオフにさ、はい、閉店間際に売りに来たさ、はい、ビーボイって論破の、はい、そいつ、まあ、何回も電話で、はい、もうつくからもうつくから閉めないで閉めないで言うてて、はあ、でもうじゃ閉店時間なってるやんとバーって来て、はあ、ごめんごめんあの CD 売りたくてっつって、はあ、CD バーって出して、はい、まあ割れてんねん。こけちゃったからごめん運ばれてるけどそんなんで値段引かないでくれよみたいな、いやもうとりあえず値段出すんでってやったら、あーってバーンってコーヒー置いて、缶コーヒー甘いやんマックスコーヒーみたいな、あーうん甘いです、でバーンってビール袋出したら中カプセルだらけ、いややばってカプセル口に入れて飲んだ後にバーンって全部こぼして、いやそれそいつのそいつのカプセルの飲み方ちゃう、嘘だ1錠とかやで値段つ値段つけてる最中の自分の CD にマックスコーヒーこぼして、いやほんでブチギレやで、価値下がるやん、値段変わんねえよなあっつって、その時の女性の店員がむちゃ気強かって、うちの部下、うん、下がるに決まってるでしょっつったら、あすいませんでした、何やねんそれ、あの人強かったわ、そコーヒーとか薬でそれはそいつの飲み方やん、いや多分飲んだ瞬間におかしになってもうあかんから、じゃ飲み方やってそれは、ジャックハンマーぐらい、試合前のジャックハンマーぐらい、まあ、お水と飲まなってことですよね、ね、ね、まあ、まあ、こんな真面目に話してるけど、はい、結局毒殺くんが言ってることなんでね、はい、ふざけんじゃないぜ、はい、毒殺もレイプもすんな、いやほんまそうや、幼女な、幼女も行くなということで本日は幼女育てなさい、お、可愛くね、自分の子ですよ、まあ旅もさせてあげてね、まあまあまあそうですね、いつの日かね、さあ本日最後のおメールでございます。あ、まだねもう一つほらこれ。俺は今ミスったのかおい俺はミスってねえぞ、すいませんこちらを、こちらですね、はい、これですね、すいません申し訳ない、すいません、じゃあ行きましょう。西暦2020年、はい、日本で突如発見された誰も傷つけない笑いは瞬く間に人々に受け入れられていき、世界は誰も傷つけない笑いに包まれた。しかし誰も傷つけない笑いによってもたらされた平和には致命的な欠陥があった。それは誰かを虐げる、それは誰かを虐げるといった本能的とは言える衝動自体や、いじってはいけない人や物事の事態を消すことができたわけではないということである。冗談だから嘘だからといった言い訳を失ったコミュニケーションは、人々の日々の言動に緊張感と過度なストレスをもたらし、弱者は完全に無視されるようになる。それでも誰も傷つけない笑いという虚構を信じる人々は増えていき、世界は誰も傷つけない笑いを軸として動くようになった。世界の意思決定を一手に担うお笑い第7評議会が設立され、評議会顧問 K が定めた最高法規セブンルールが定められた。不自然に綺麗で優しげなお笑いを第7評議会がもたらした。臭いものに蓋をしただけの平和、人々のフラストレーションが限界に達するのは時間の問題だった。ほう、やりますか。お、そんな一言から始まった小さな争いは、プロレスだからというこれまでのストッパーを失い、本当の喧嘩、暴動、戦争へと発展していった。西暦2100年、ついに世界は核の炎に包まれたのである。はい、さてここで皆さん3人の質問です。もし世界が核の炎に包まれたら、はいはい、何をして世界を救いますか。ほう、喧嘩ネームキルモということでね。
なんでここに送ってくんねんお前な。これなんなの。 NHK のラジオとかに送れや。キルモこれなんなん。俺意味もなく途中一回笑ったわ。キルモこれなんなんこれ。ほんまに。まあ誰も気づけない笑いっていうのが今やな。しかも大学生だ、ね、さっき送られてきたやつでしょ。ギリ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 でこんなきついに送ってくんな。しかも3人に質問してくるし。これ何これ、何なんこれ。なんかでもまあ読んでる俺としては読みやすかった質問。まあもう、うん、確かに、でも確かにこう誰も気づけない笑いっていうのに対してのフラストレーションはキルモはあるんかもしれない。でもやっぱ最後はボケようと思ったけど、やっぱこうここまでのテンションやからボケられへんからこんな感じになったんじゃない。せっかく書くの。だから僕たちが今からボケるぞ。そうですね、はい。まあ、核の炎に包まれたら何をして世界救いますかですよ。そういうことですね。我々にできることなんかあるのかね。我々みたいなちっぽけな人間にね。2100年ですからね。まあ、ほんまに唯一できること、はい、俺に人力車やな、はい、人力車で人を運ぶ浅草みたいな。俺目悪いから車運転できへんや、うん。あ、免許はもちろん持ってんで。いやいやいやしな。そうだ、ね、一発合格やから。目がね、うん、目が悪い。今の目のままやったらダメやから。だから俺はとりあえず人力車でとにかく核爆弾運びまくるわ。いや俺が運ぶんかい。そんな無理してそんな。あ、すいません。大丈夫ですよ。人運びます。いいじゃないですか。はい。それいいじゃないですか。はい。そうやって救うよ僕は。僕はあります。大きい味噌汁を作ります。俺にだけ？みんなに作る。いや俺にだけやろ。みんなに作る。俺にだけって言え。いやだって核の炎に包まれたらほらなんか空が閉ざされるとか言うやん、なんか黒いなんか雲でさ、うん、寒いわけやん、うん、なんか大きい味噌汁作ります。あのアークスラッドのあのねスラムみたいな街でそうそうそう、みんながドラム缶で温まってるみたいな、ね、はい、はい、大きい味噌汁作ります。具はなしよ。具は入れようや。ほら核の炎でほら汚染されてないするかもしれないから、ちょっとベーコンとか入れてくれよ。ベーコンとほうれん草入れようかな、じゃあ。俺は飲むぜ。ほうれん草とベーコン入れるわ。組み合わせ悪いと言われてるね。しんさんは自分が思う一番平和に近いなと思う人に加勢します。長いものには巻かれるじゃないけど、はい、その人がでも力持ってない可能性もあるよ。あ、でもそれは自分が見て、あ、力持ってる人も判断する。持ってるというか、まあ、その自分が思うそのってことは、それが間違いになる可能性もあるってことか。そうですね、多分。ああ、もしかしたら ね、 あ、バンダルハーツのあれみたいな、バンダル2のダークラストみたいなもんですね。じゃあそれぞれ一番ボケれた人指さそうか、はい、せーのでね、一番ボケれたと思う人指さす、自分さすのもあり、はい、いくよ、はい、せーの。あれ俺めっちゃ寒いやつやん。そうやで、うん、そうやで。ということでね、はい、なかったことにしてください。はい、はい、キルモちゃんありがとうございました。ザーオロだけ唯一自分を指しました。違う違う、俺だってあれ福田の真似してんね、はい、ザーオロだけ唯一ザーじゃあザオのだけ唯一自分を指しましたね。じゃあこれみんながプロレスしてくれただけやん。はい、俺もしたし。僕は真理を指して、真理は僕を指して、まあみんなだからおのおの1点ずつ入ったっていうのもあるんですけどね。ただザオのだけ自分を指しました。おい待ってくれよ太郎さん。はい、俺はシュートするぜ。シュートがシュートするな。俺はシュートするぜ。シュートのポーズか知らないですけどね。いや、キルモーさんありがとうございます。ありがとうございました。考えさせられるね内容でございました、ね、キルモー君。さてキルモーですね、今ね。そうですね、キルモーですよね。キルモー変えたいとか言ってたけどな。なんか言ってたね。俺が決めたるで。なんか名前、なんかね、キルモー変えたいとか言ってたね。ペルモー。ペルモー。ペルモー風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 じゃあ、キルモー君、ペルモー風で。ペルモー。どういう風字、カタカナですか？ペルモーって。ひらがなですか？ひらがなでペル。ペル。ペルモー。で、モーは、モー風。モー風の方、戻してほしいか。いや、MO。MOU もうペルモー。 MOU やペルモーな、もうっていうひらがなでペルで MOU ペルモーでお願いします。ペルモーで送ってくださいね。ほんまに帰るで彼は。さあ本日ラストのおメールでございます。はい、ラストのマンコメールお願いします。小野ちゃん太郎ちゃんこんばんは。はい、おかんが仕事から帰ってくるまで日中暇やから、おかんが作り置きした朝飯と昼飯を全部9時に食べてしまうマンコカパーライスや。あららダメよ。ほんでまた寝て起きてテレビつけて梅沢富美男が映ってたらテレビを叩き割る。いやもういいや。こんな生活30年以上過ごしとる。次は花に生まれたい。30年。あんなわしの家の隣に紙袋かぶっとんか言うぐらい土色の灰が住んでんね。土色で朝たまにそのじじいと会うたら喋んねんか、今日寒いっすねとか、
へえ、今度旅行行くんすか、いいっすね言うて、ほう、ほんで一通り喋ってじじりと別れた後、わしめっちゃ変顔すんねん。なんでやねん。だってはずいやん。わしこんな社交的ちゃうねん。こんなん本当の自分ちゃう。変顔でそう言い聞かせてる瞬間をたまたま通りかかった小柳ルミ子に見られてん。殺すしかない思た。いやいやいや、なんでよ。知ってる？小柳ルミ子、迷惑メールぐらいブログ更新すんねん。こんなん絶対ブログのネタにされるやん。でな、小柳ルミ子って顔、下矢印にそっくりなんよ。最初はそっくり程度やってんけど、だんだん顔がほんまもんの下矢印に見えてきて、わしかっここういうことかな思って小柳ルミ子ガッて喉わしてん。喉わってあの首をわざですよね。そういう、はい、そうこうしてたら何やってんだ言うて隣のハゲが仲裁に入ってきたんやけど、血相抱えてきたもんやから血行良くなって頭皮がおしゃれなケーキみたいな色になってて、それ見てわしと小柳ルミ子フランス映画ぐらいベロチューした。質問だけごめんなさい、来てました。質問ですね、はい、はい、これです。ベロチューしたは、はい、数学は便利ですか。無理やり診療が作った。数学はまあ便利、数学便利です、はい、それで終わりです、ね、飲み会とか行った時の割り勘でね、はいはい、いちいち電卓出さずに、ね、自分たちの頭で数学でできますから、数学でできますから、数学は便利です ね、 ね、確率なんでね。フランス映画ぐらいベロチューした、いいですね。フランス映画は確かにな。熱い抱擁をキスってことですね、うん、あとみんなやっぱ綺麗ね。喉は、うん、喉はしたらダメですか。ダメです。なぜかというと、はい、かつて三沢光晴社長がね、はい、亡くなりましたけど、はい、田上明選手にね、はい、断崖絶壁喉落としっていうね、はい、恐ろしい場外喉落としするっていうリングからされてね、食らって立ち上がったとゲホって咳した、血吐いて、うわ。だからやっちゃダメ、喉はダメ、断崖絶壁喉落としはダメ。漫画家さん、喉はダメダメ、特に断崖なんですか。断崖絶壁喉アウトしはダメ。ちなみにワンハンドチョークスラムもダメ。それは何ですか。あれ体重むちゃくちゃ乗っけるから。それも喉はなんですか。はい、チョークスラムっていうのは喉アウトしですよ。するに、あ、海外の禁止技じゃないんですか。禁止技じゃないです。結構使います、大きい選手とかは。怖い、まあ大変やねんけどな、あの技もな。あれもまあ受け手のあれがいいんですね。そうです、勉強になりました今日も、ね、というわけでね、第53回もなんとか無事に終われたということで、よかったですよ。アビスも順調に溜まってきて、ね、ね、あ、だいたい決まってますよね、いつぐらいやるっていうのが。そう、ちょっと大阪アビスをやろうかっていうのが、ね、ちょっと今回はすいません、前回東京させていただいたんでね、はい、大阪でやろうかとちょっと考えておりまして、ね、大阪アビスやろうかと思ってるんで、ね、まあ、来週ぐらい発表できたら、まあ、まあ決まって、だいたい決まってはいるんですけど、ね、まあ、だいたい決まってますね。あとはそこで場所が取れるかどうかとかある、そういう感じですね。まあまあざっくりと4月ぐらい、4月ぐらいにね、なんとか行けたら、はい、行けたらという感じでございます。大阪アビスをやります。オールナイトなんですかね、アビスは。まあ、予定では、気持ちはね、気持ちはオールナイトで、うん、まあ、いっぱいメールがありますんでね、はい、まあ、オールナイト考えております。はい、ということでね、あと一応、まあ、東京でも公開収録、東京はね、その回、そう、公開収録やります、はい、大阪は大阪でやったのでね、東京は公開収録、公開収録やりますんで、名古屋はおめこ。あ、喜んでた、よかった。北九州は結構、北九州は、脇が。なんでよね、ごめんなさい。かおい、からかってんじゃないよ。すいません。俺はやってねえぜ。いや、もうちょ、もう、トムさんやめて。やりますか。いや、トムさんやめて、ほんまに。おい、ちょ、今でも明日構えか、覚えてるけどさ。明日構えで置いてくれよ。覚えてるけど、ほんま、ソニー発のほんまの薬剤やったんじゃ。おい、あの後な、やめた後よ、俺、フリーになってさ、意味わかんない公民館でネタやってたんだけど、広すぎてさ、でお客さん、じいさん2人だったんけど、確実に滑ってたわ。写真で伝わったわ。ツイートしてて、電話のネタしてたのによ、うん、なんか舞台と舞台の間にもう一個机があってよ、公民館だから。あれ何だったんだ。トンブクのツイッター探るな。おい、ツイッター探るな。トンブクフォロワーの方がな、あの少なかったよ。フォロワー200何人でな、フォローがな600ぐらいいて、ね、トンブク調べるな絶対に。やろ、ね、俺はやってねえぜ。今日はトンブクさんあげたから僕はちょっと喧嘩できないということで、俺はツイッターやってねえぜ。やってて凍結されてたよ本当に。だから本当に今やってねえぜ。